本日予定している議題についてご紹介いたします。本日は前回に引き続きエネルギーミックスの選択肢の原案の整理のあり方についてを議題といたします。今日はこれだけでございます。選択肢の原案の取りまとめについてじっくりご意見いただきたいと思いますが、前回は取りまとめのたたき台をしましたけれども、たくさんの示唆に富む提案をいただきました。例えば選択肢のまとめ方につきましては、原子力発電を意思を持ってできるだけ早くゼロにするという考え方、あるいは依存度を低減させるけれども2030年以降については各種取り込みの成果を踏まえて改めて検討するという意見、それから3つ目として意思を持って一定の比率を中長期的に維持するという3つの意見にまとめるべきだといったご意見もありましたし、あるいは国民ユーザー目線でといった意見も頂戴いたしました。それから事故を二度と起こさない決意といった我々の立ち位置や昨年末の論点整理で確認した方向性を再確認すべきであるという意見もいただきましたし、また分かりやすい選択肢とするため選択肢ごとに社会性や政策の違いを明らかにすべきといったご意見もいただきました。まだいくつか見解の相違が残っている点もありますけれども、現時点の我々としての見解をエネルギー環境会議に報告するため取りまとめていく必要がございます。本日は前回のご議論を踏まえて選択肢の構成などを一部見直して取りまとめのたたき台の改訂版を用意いたしました。影響分析に関わるご指摘など対応に時間を要するものもいくつかありますし、国民的議論で実際に使えるマテリアルにするためには国家戦略室ともすり合わせしながらブラッシュアップする必要はあると認識いたしております。こうした状況ですので、今回の文書にすべてを書き込むというものではなく検討課題として記載せざるを得ない点も少なくないと思います。これらを含みの上できれば本日あくまで大筋についてですけれども一定の結論を得たいと考えておりますので、ぜひともよろしくお願いいたします。枝野大臣来られましたので冒頭の挨拶をよろしくお願いいたします。本当に当初からも毎週の開催で皆様にはご無理お願いをしておりますが、今週最近になってはもう週に2回、3回というペースで本当にご無理お願いをしている中、たくさんの皆様にご参加いただいてありがとうございます。まさにこれまでの論で、それぞれのご意見の相違点、あるいは共通点、さまざまなものが明らかになってきているところも少なからずあるというふうに思っております。今委員長からお話ありましたが、選択肢原案のたたき台を修正をしたものを事務方に用意をさせたところでございます。あくまでもたたき台でございます。皆さんのご意見を十分に反映しきれてない部分もあるかもしれません。ぜひ忌憚のないご意見を賜って、そして、できればできるだけ早くエネルギー環境会議にですね、現段階の中間報告をさせていただいて、できるだけ国民の皆さんに選択肢をお示しをして、その上での議論をさらに重ねていくという状況を作らせていただければありがたいというふうに思っております。決して拙速な取りまとめをお願いするものではございませんが、そうしたことも視野に入れて、なおかつ忌憚のないご意見をいただきますようお願い申し上げてご挨拶とさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。それではまず事務局より、作りましたたたき台改訂版、これを説明いたします。はい、それでは資料の1の1でございますけれど、エネルギーミックスの選択肢の原案についてということで、たたき台の改訂版を用意しております。1の1が三重消し版で、1の2が溶け込む版でございますので、三重消しの方で、ご説明させていただきたいと思います。大きく変更した点で、申し上げたいと思います。3ページ目でありますけれども、1ポツの括弧1のところでエネルギー基本計画の見直しに認められる視点ということで、東日本大震災、東電の福島第一発電所の、事故 についての話を書いてございます。福島のような事故を繰り返したないという強い決意ということを書き込ませていただいております。それからページをめくりまして、次はですね、12ページでございます。
12ページの ③、化石燃料の有効利用というところでありますけど、その括弧2というところで、シェールガス革命の恩恵も期待され、CO2 の排出が相対的に少ない天然ガスの一層の利用をはじめとしてということで、天然ガスシフトについて、記載を増やしてございます。これは次のページ13ページの参考意見のうのところで、いただいた意見を今回書き加えた形になっております。それから14ページ目に原子力発電の依存度のできる限りの低減ということで、括弧1のところで、依存度の依存度できる限り低減させるという方向性についてはおおむね共通の認識のもとで議論を行ってきたというところで、まずその共通認識があったと、そこは共通認識であるということをまず書いてございます。それからですね、ページずっといきまして、今度はですね20ページ、20ページの括弧1であります。ここであの選択肢の原案についてというところでありますけれども、そこのまず冒頭に ① から ④ の基本的な方向性について再度記載してございます。その結果としてあの途中で書いているところはいくつか割愛しておりますが、あの方向性を書き込んだということであります。それから23ページですが、23ページにはその地球温暖化対策との関係ということで、温暖化ガスの9割はエネルギー起源 CO2 が占めているということで、エネルギー政策と温暖化政策は表裏一体ということで、エネルギーミックスの変革を行う際に温暖化対策への対応も合わせて考慮する必要があるということで、温暖化への対応を書いてございます。それからページをめくっていただいて25ページでございます。で25ページにつきましては、その選択肢の括弧2から括弧5について、括弧1というのは従来 の社会的コストを事業者が負担するという前提で決めないというものでありますけれども、括弧2から括弧5につきまして考え方を整理しております。具体的には次にご説明しますが、まずここでは括弧2として意思を持って原子力発電所をゼロにすると、選択肢の2、それから原子力発電への依存度を2030年に向け低減させ、30年以降の電源構成は各種取り組みの成果を踏まえて検討するのが選択肢の3で、原発への依存度を低減させるが意思を持って一定比率維持する選択肢の4、原子力発電比率を拡大させ意思を持ってある程度の水準を維持する選択肢の5という形にしてございます。これは28ページ以降の表に中になっております。で28ページ以降は一つ一つ選択肢ごとに書いてございまして、選択肢の1は今申し上げたような社会的コストを事業者に負担する仕組みの下で市場における需要化の選択肢により最適な電源構成を実現するということであります。で目指すべき社会基本的な考え方、それから手段、それが課題というふうになってございますが、これはあの従来からお話があった話をまとめてございます。で、一番下に星印として、ここは定量的なイメージ今提示しておりませんが、従来から保険料とか炭素税を一定の想定においてはところでどういうふうになるのかということを検討してほしいというお話がありましたので、別途試算をさせていただきますが、現段階では間に合わないので、出来上がったところでまたご報告したいと思います。で29ページが選択肢の2でございまして、これは原子力発電所をできるだけ、ゼロをできるだけ早期に実現し、再生可能エネルギーを基幹とした電源構成にするということでございます。で基本的な考え方、それから手段ということで書き込んでおります。でここは先ほど申し上げましたように基本的考え方の A のところで、意思を持って原子力発電所をできる限りゼロにするということで、下に2030年のイメージということでありますが、ゼロということ、原子力発電はゼロ、再生可能は35以下となっております。これはゼロになる時期は、場合によっては変動するというふうに考えてございます。で選択肢の3でありますが、これは先ほど申し上げたように2030年以降の電源構成は、再生可能エネルギーの普及や原子力安全、強化等の成果を踏まえて検討するということであります。それまで2030年までは、
基本的に6世法等の新規制を運用されて新増設が困難な状況が続くという想定の中でやっていくということで、2030年は原子力発電所は 15% というふうに一応想定してございます。で次のページでありますけど31ページが選択肢の4ということで、これは依存度を低減させるが一定程度維持するという考え方になっております。下のところで原子力発電所のイメージ、原子力発電のイメージは20から25という形になっております。で、P をつけた形の選択肢の5でありますけど、これは、原子力発電の比率は2010年度よりも拡大するということで、イメージとして 35% ということになっております。これが以上が5つの選択肢の中身でございまして、その先に33、34ページにつきましては、まあ、再生可能、それが火力等共通している政策課題、政策の、まあ、手段等は書いてございます。それから35ページですが、今申し上げたその数字を出す場合の時の、まあ、これ前回、ですね、枝広委員等から出していただいたものを、まあ、参考にしながら作ってございますけど、選択肢の2、選択肢の3、それから選択肢の4、選択肢の5ということで、こういう感じのイメージになっているのではないだろうかというふうに考えております。でそれから、37ページでありますけど、37ページの一番下で、化石燃料からの CO2 のについてですね、制約をかければ、火力の燃料構成も変わるという指摘がございましたので、それを付け加えてございます。それからページを先に行きまして、41ページでございます。で41ページは経済影響分析でございますが、最後41ページの下のところで経済影響分析にあたっての、まあ、前提条件モデルの特性については別途提示ということで、これは今作業しておりますので、作業終わったところで、また書き加えたいと思っております。それから42ページでありますが、42ページはその、経済影響分析の結果、前回GDP については実額を入れてございましたけど、家計消費、電力価格、それから光熱水料費について再度数字を追加修正しております。電力価格につきましては290kWh という想定は少しおかしくないかというご議論がありましたので、家計中上委員のご指摘にいただきました家計調査の数字を使って修正しております。2010年度9900円パー月というのを表の一番に書いてございますが、これが例えば選択肢2なら1万7600円から2万3100円、選択肢の3なら1万6600円から1万9900円というような形で直してございます。それから343ページでございますけど、これは感度分析を前回追加しましたので、その結果を書き加えてございます。それから44ページ以降は、これは削除したことでございますけど、政策につきましては前のところで書き加えておりますので、一応か、割愛したという形になってございます。簡単でございますけど、修正点は以上でございます。はい、ありがとうございました。それでは前回の議論、まあ、まだ分かれておりますけども、一生懸命入れ込んだつもりでございます。どうぞご意見があればいつもの通り札を立ててよろしくお願いします。で吉川委員、よろしくお願いします。いや、すいません、ちょっと学会を抜け出してきてすぐ戻らなければいけないので、ちょっと発言だけさせていただきます。まず小さい方からいきますと、39ページの一次エネルギーの供給構成なんですが、ここの天然ガスなんですけども、現行計画が 16%、 2010年度が 19% で、17%、 この数字見ると天然ガスシフトと言ってるのとはちょっとだいぶ違う数字のイメージになると思うんで、これは6月以降も審議になると思うんですけども、ここのところが明確なメッセージが出るような数字にならないと天然ガスシフトと標則が合わないんじゃないか、これが1点です。それから2つ目は多分事務局が一番苦労されました、ミックスの25ページのところです。私は非常によく整理されたんだと思います。基本的にはこの整理っていうのは枝広委員が前回出された整理だと思うんですね。でただ選択肢5が残ってるっていうのは、まあ、これも前も申し上げましたので繰り返しになりますから、これはもちろん枝広委員のにはなかったと思うんですが、それを除きますと選択肢をこういう形で整理するのが一番分かりやすいっ
というのがここでの議論の常識だったんじゃないかなと思いますので、特に私選択肢3なんですけども、選択肢3が選択肢2と選択肢4と区別される形で明記されたということ自体が非常に重要な点だと思いますので、ここを確保していただきたい。唯一ちょっと私心配なのは、具体的なその29ページと30ページになったときに、選択肢3とイコール 15% 原子力 15% 案がこう1対1の対応関係になっているんですけども、この間確かに飯田委員は自分は 15% だけども選択肢2だというような意見を言われたかと思いますので、もしかするとこれ選択肢2の下につける数字は原子力0と原子力15と両方あった方がここでの議論からするとフェアな感じがします。つまり原子力15が2つに分かれるってことになると思うんですけども、一番大事なことはもともとそのモデル回したときに言ってたように数字が問題ではなくて考え方の問題なので、選択肢3っていうのがはっきり分かれたってところで、基本的な考え方は通ってると思いますので、議論を踏まえると、例えば選択肢の2の下にこれ、まあ、そういう提案される方がいなかったらしょうがないんですけども、原子力 15% をぶら下げるっていう、両方にぶら下げるってことですね。それがなんか今までの議論の進め方からするとすっきりするような気がします。申し訳ないんですが、ちょっとそれだけおしゃべりしていただきます、はい、どうも学会の途中で申し訳ございません、はい、から2番目は辰巳委員、よろしくお願いします。吉川先生がまだいらっしゃる間に言いたくて早く手を挙げたんですけれども、すいません、私はやはり選択肢3に関しては、なんか残ることに非常に疑問があるんです。で、その理由はですね、やはり私たちにその政府が将来の、ビジョンを描いて、で示してくださるということが非常に重要なことだというふうに思っておりまして、でその将来のビジョンを描いた結果のエネルギーミックスというものを示されるというふうに思っているんですね。ですから、まあ先刻も吉川先生からは自分たちの提案してない人間が削るのはおかしいというふうにちょっと言われたんですけれども、まあ2030年の時点の状況から方向を見直すというふうに吉川先生おっしゃっているんですけれども、やはりこういう提案になるとですね、結局どうするかっていうその将来のビジョンっていうものが先送りになってしまうっていうふうに思うんですよね。でやっぱり国民にとってはですね、その例えばの話、今問題になっている原子力発電の核燃料の処理がどんどん先送りになっているのと同じように、いつまでたってもやっぱり先送りに結果的に私はなるような気がするので、やはりその、将来のビジョンを描くということは方向性をきちんと決めるということであるというふうに思います。ただ、技術開発等でですね、その時間軸っていうのはずれる可能性があるので、前回も私はやっぱり定期的には見直す必要があるっていうふうには申し上げたんですけれども、到達する方向っていうのはやはり明確にしないと、その日本の国ってどっち行くんだっていうのが私たち皆さん国民に知らすことができないっていうふうに思います。だからその、方向性が定まらないというのはそのビジョンの先送り描きようがないということでですね、やっぱりその3っていうのはあると選択に困るんじゃないかというふうに思っております。また吉川先生から反論が今日はなくて後日にあるかと思いますけれども、とりあえずもう一度申し上げたかったことが一つ、もう一つあるんです。実はですね、前回江田博さんがご発言くださったことで、私もその発言に対してすごく賛同したんです。だけれども今回のその修正案のところに全然反映されてなかったから、やはりサインをきちんとここで表明しなかったから一人の意見で消えちゃったような気がするんですけれども、要するにですね、こういうモデル分析の話、モデル分析をして経済 の状況をその説明するという話のところですけれども、やっぱりモデル分析からは現れないその心っていうんですかね、やはり被害を受けた方々 の元の生活に戻してほしいと思われている、そういう悲しみとか痛みとか、それからこれからも終わらないその暮らしの不安ですよね。だからそういうふうなものっていうのはおそらくこの数値の中には現れ
表しきれないというふうに思うんですよね。表しきれないというか表すことができないというふうに思います。また何度もこだわるんですけど、その使用済み核燃料の最終処分もやはりいずれは決めなきゃいけないと思うんですけど、その時の人々 の心の葛藤っていうのかね、やっぱりそういうふうなのものこういう経済分野の中には表すことできないというふうに思っておりますもので、多分枝広さん上手にまとめてくださったと思うんですけど、やっぱりこれは必要なものではあるけれども、一つの参考資料であるというふうな発言されて、私はすごくそれに賛同したんです。だからぜひそれも一度どっかに入れていただきたいなというふうに思っております。以上です。はい、先に行かれるので吉川委員よろしくお願いします。辰巳委員の意見ですごくよくわからないんですが、なぜその選択肢さんがビジョンじゃないのかっていうことなんですけども、枝広さんも書かれた絵の中に一つ入っているものでありまして、これだけ明確に減らしていって、その先不確実なところは考えようっていうのは十分なビジョンじゃないかと私は思います。でこれも判定するのはそういう意見を言ってる人がいる以上ですね、エネルギー環境会議なり国民なりにビジョンとして足りうるかどうかっていうのを判断していただくっていうことになると思います。それだけ申し上げておきます。はい、それと、そうだ、使用済み核燃料の問題はそんな先まで待ってちゃダメですよ。これすぐどの選択肢をやるにしても手を打たなければいけない問題だと思います。それで意見言っとかないと卑怯だっていうことになると思いますので、私の意見は基本的にはオンサイトのワンススルー中心でいくべきだっていうのが私のこれ意見です。大変ですけどそれしかないと思います。はい、ありがとうございました。次は寺島委員。3点発言させていただきます。私の意見をきっかけにこの資料2っていうのをですね、資源エネ庁の方で作っていただいたんで、これまでの議論を受けてっていうことで、これだけはまず第1点目として発言させていただきます。私がですね、中国や米国の2030年に向けてのエネルギー計画を視野に入れて、各国の電力コストがどの程度なのかっていう発言をしたことを、こういう資料を作ってくれてます。で私はまあこの24回やってきてですね、議論は進化したのかって、それぞれが出てきた資料をベースにですね考えると、でエネルギーのやっぱり体系性とか総合性っていうことを次第にですね理解するっていうことが大事だと思うんですね。私はここは強靭な国家エネルギー戦略を思考して議論しているというふうに認識してまして、そのためには日本国の海外とのですねいわゆる位置関係力学を視界に入れざるを得ないだろうと、そういったときにこの資料をご覧になっても、私自身の手元で作った資料とも近いですけれども、産業用家庭用ともにですね現在の状況でさえ日本のいわゆる電力コストっていうのがこういう状況であると、でこの先のことを考えてもですねやはり国家としての強靭な戦略性を視界に入れないと、我々ですね自分たちで自己満足して国家の緩慢なる衰亡というシナリオを書いていることになるのではないのかということをですね私は強く提起しておきたいと思います。で2つ目はですね、選択シナリオをこういう形で出すということには基本的に賛成で、やはり我々はですね役割意識肥大症になっちゃいけないと、高世代の英知っていうものにできるだけですね期待していかなきゃいけないと、できるだけ柔らかい選択肢を準備してですね、どうせっていうか3年5年でですねエネルギー基本計画を見直していくことになると思います。で現下の状況でギリギリ考えられる選択肢をですねそれぞれが柔らかく考えてですね次に問題を提起していくっていうことが重要ではないのかっていうのが2点目です。で3点目はですね、現実に我々が24回議論している間に、前回も発言したんですけども、並行している政治的なガバナンスとの矛盾がですね明らかにエネルギー戦略上出てきていると。例えばっていうとですね、22ページに国際関係の視界に入れなきゃいけないと、国際的な視点の重要性ってこう書いてますけども、日本はですね我々の議論など飛び越えて、例えばこの間の日米首脳会議で、原子力における連携っていうことを一つの柱にした共同宣言を出しましたと。で私は何回もここで資料を出している日米共まさに、原子力共同体のようなですね仕組みの中に我々自身が身を置いてるんですね。でその中で国内的には限りなく脱原発を志向し、海外ではですね日米連携して海外に原発を売り込むかのようなスタンスで構えてます。でそういったことをですね矛盾と考えずに、あるべきエネルギーミックスなんていうことを議論してもですね
要するに政治的なガバナンスとどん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 矛盾が広がっていっていると。環境政策との整合性しかりです。それから再稼働の問題に関するですね、現状、一番大事なですね、原子力の安全性に関する現在の日本の政治の中心にいるですね、政権の考え方っていうのは一体何なんだと。要するに原子力政策に関する基軸っていうのを鮮明にしないままですね、ここでベストミックスはどうだこうだと言ってみてもですね、議論の限界があるだろうというふうに思います。以上3点です。はい、ありがとうございました。次は枝広委員。はい、ありがとうございます。資料 5-1 を準備しておりますので、そちらを見ていただければと思います。今回ずっと議論してきて、選択肢の絞り方という点ではかなり議論が修練してきたように思っています。事務局の方も、非常に頑張ってくださっていると思います。でもう一つ残っているのが今度は示し方だと思っています。国とか、この委員会に対する信頼を損なうのではなくて信頼につながる示し方にしたいという思いでいくつか修正追加のお願いをしたいと思います。まず1点目、今回の、溶け込み版の資料でいうと40ページになりますが、各選択肢の経済影響分析というところで、これは以前も指摘したことでありますが、原発比率が低いと GDP の下落率が大きい傾向となっているという表記になっています。左下の図が、そのグラフになっていますが、普通これを見るとですね、大きいという傾向とはなかなか言えないのではないかと思います。どちらかというとあんまり変わらないのが4つ、ライトは確かにそういう傾向を示している、1つ例外があるというのが普通の見方ではないかと思います。でライトのモデルも前回の感度分析の結果を見ると電源構成というよりも炭素制約の方が大きいということで、それは5ページ目に載っていますが、炭素制約を外したときにはライトでも選択肢による GDP への影響はかなり小さいものになります。ということで、国民に示すときに誤解とか、これはその選択肢 B を選ばないように誘導しているのではないかという疑惑を避けるためにもですね、以下のように修正の提案をします。原子力の比率による実質 GDP の下落率への影響についてはおおむね影響があるという結果は出なかった。ただし影響が大きいという試算結果も存在した。これが他の場所で使われている表現で妥当ではないかと思っています。でもう一つはですね、選択肢とともに判断に必要な情報を国民に提示していくことがこれから求められているわけですが、その時に局所的な規模ではなくて全体としてどうなんだということをきちっと伝えないと判断がしにくい、もしくは間違った判断をしてしまう可能性があると思っています。8ページのところですが、比べるのはですね、何パーセント減るという話になるわけですが、比べるのは伸長ケースでの2030年の GDP であって、これは現在2010年が511兆円だったのが、これまで伸長ケースでいくと 1.1%、0.8% の成長率で617兆になると、そこからどれだけ減るかということであります。多くの人はですね、マイナス何パーセントというと、現在の GDP から減って、私たちは貧しくなってしまうのかという誤解をしてしまいますので、この出し方は、しっかり注意する必要があると思っています。それで9枚目に、例えば一番 GDP への影響が大きいという結果が出てます。選択肢 B、原発ゼロの場合ですが、これもその伸長ケースの611兆から20年かけて1から 5% 減ると、2030年の段階では今の511兆に比べて586兆から611兆まではいくわけです。でこの差というのが、例えばリーマンショックで1年で 3.7% GDP が減ったというようなものと比べて、年率として果たして大きい規模というふうに思うかどうか、それは国民一人一人の判断ですが、少なくてもこの規模感をきちっと等身大で全体像で伝える必要があると思います。で10枚目はそれを年率に直してみたものですが、これまでの景気の変動、リーマンショックなど含めて、で年率の成長率がどう動いているかということに比べて、2030年段階での私たちの選択肢による、これ
選択肢 B ですから、原発ゼロの場合ですが、どれぐらいマイナスになるのかというとですね、まあ、ライトのモデルでも他の景気変動に比べると、まあ、そう大きいとは私は思いません。まあ、これもちろん大きいという意見もあるかもしれませんが、少なくてもこういう全体像を伝える必要があると思っています。で、11枚目に参考として経済影響分析の取説というのを書いてみました。先ほど辰巳委員がおっしゃったように、ここに入っていないものがあるとか、あくまで全体の一部であるということを含めてですね、多くの国民はこのような経済影響分析を見たことがありません。なので、これはどういうもので、どういうふうなところに気をつけてみるべきかということはちゃんと一緒に伝えないと、結果だけパーセントを渡しても、なかなか誤解につながってしまうかと思います。マイナス影響といっても今から減るわけではない、経済は成長を続けるわけであります。まあ、そういったことを伝えていく必要があります。で、もう一点別の観点です。これは今回の6ページに載っていますが、省エネ節電に関してです。で、まあ、一生懸命原発ゼロを選べばですね、一生懸命やるんじゃないかということは書いてあるんですが、前回、前々回でしたか、原発ゼロであれば原発のためのコストを省エネ節電に投資できるので、その分省エネ節電は進むはずだという発言をしました。で、こちらの方取り上げていただいていませんが、簡単な計算をですね、してみました。これが13ページです。日本の原発関連予算が400億で、うち、核燃サイクルなど研究開発予算が1300億、少なくてもこの1300億は原発ゼロになったらいらないだろうと思われます。まあ、安全対策とありますので、4000億すべてがいらないかどうかは別として、例えば、今の住宅用の太陽光の買取制度では差額が18円キロワット時あたりありますので、これでその節電になっていると言われています。じゃあ、この1300億もしくは400億をこの差額としてですね、インセンティブとして、投資したらどうなるか、で、実際に節電がどれぐらい定着するかというのは一番低めの数字を取っていますが、まあ、非常にラフな計算です。これ私が簡単に計算しただけなので、必要であればもっときちっとそういったところに計算していただければと思いますが、まあ、この簡単な計算でも、このようにその気持ちだけではなくて予算を振り返ることで、ちゃんと節電が進むと、まあ、7% から 21% ということです。繰り返しで申し訳ありませんが、今回の国民からのご意見の括弧1にも、やはり省エネ節電はもっと、選択肢を増やすべきではないかというのがありました。ということで、ぜひですね、原発比率にかかわらず、省エネ節電は 10% 一律、20% 一律ではなくて、原発比率が低いものはもっと進むことができるという選択肢を作って、いただくことが、できたらと思っています。それからもう一つですね、今回ので言うと、42ページの表6に関わってきますが、電気料金がどれぐらい上がるかという計算があります。で、これはですね、ちょっとおかしいなと思って見ていました。経済モデルというのは、価格が変われば需給が変わると、まあ、その関係を見るモデルだと理解しています。ですから、選択肢によって、例えば原発ゼロなどですね、選択肢によって電力価格が変わると、電気使用量も変わるはずです。しかし、この時の計算は、1ヶ月あたりの家庭の電気使用量を 290kW 時としと、すべて固定になっています。とすると、電気料金高いところが節約効果が見込めませんので、これは不利な、多めに見積もる結果になると思います。で、これはもう一度計算していただいて、42ページの表6を修正していただければと思います。あともう一つ、今回の資料の31ページで、選択肢4の書き方です。3箇所ですね、小さいけれど大事な修正をお願いしたいと思います。選択肢4のところに2箇所、バランスの取れたエネルギー構成という言葉があります。で、バランスがの取れたというのは価値判断が入ってしまいますので、好ましい表現ではないと思います。なので、より多様なというように変えていただくのが良いかと思います。で、もう1点は選択肢4の基本的考えで、A のところで一定の比率を中長期的に維持するというのがありますが、その後に続けて、そのために必要な新増設を行うというのを入れていただきたい。
これは選択肢3ではですね、新増設が難しいので 15% という説明があります。で、選択肢4を選ぶとしたら新増設が必要になるということは情報として提供する必要があると思っています。それから最後にですね、追加の資料で資料5の2、5の3というのは、これは対話のために、市民の方が井戸端会議をするようにエネルギーについて考えて話し合ってもらおうと思って前に作ったものです。で、世論調査のためのものではないんですが、前々回提案した情報提供しながら考えてもらって意見を得るという、そういった国民的議論の一つのプロセスの例としてお付けしてありますので、例えばですね、これは非常にラフな例ですが、こんな形で情報提供しながら考えてもらって意見を取るということも設計できると思っていますので、ぜひ考えていただければと思います。以上です。はい、ありがとうございました。今ご指摘された、いろいろご指摘いただいてるんですけれども、そのモデルをどう解釈するかっていう点がですね、前回も松村委員の方から横の対比を作ってくれってお話がありましたので、今日ちょっと間に合ってないんで、これが各々のモデルが例えば再、どういうコストを選んだのか等々については次回ちょっとお示しして、その上でトータルのモデルの評価をもう一度やっていただきたいと、このように思っておりますので、よろしくお願いします。それでは次は阿南委員、よろしくお願いします。はい、それでは、2点、申し上げたいと思います。1点目はですね、今日のたたき台とは内容とは直接関係ないと思われますけれども、しかしこれから政策提案をする上での、国民からの信頼の問題だというふうに思いますので、本日の毎日新聞の記事について、確認をさせていただきたいというふうに思います。今日の毎日新聞では、原子力委員会が秘密会議を開いて原発の使用済み核燃料の再処理政策における評価案の報告案をその場議論して、日本原燃からの六ヶ所村再処理工場存続の要請を受けて報告案を再処理が有利なになるように書き換えたというふうにしてあります。で、この秘密会議ですが、4月の24日に合同庁舎の4号館で開かれ、4月27日に小委員会で審議される予定の報告案について意見を聞いています。そして原子力委員会の委員長代理や担当事務局、そしてエネ庁の担当者、そして電事連、日本原燃、そして文殊の日本原子力研究開発機構、東電、日本原子力発電などの電気事業関係者だけが参加をしていました。で、しかも秘密会議の開始前ですが、ここの委員のメンバーである飯田さんも、名前を挙げて批判をして笑い声が起こっていたともあります。もしこれが、事実ならば、この小委員会の報告は認められませんし、再検討する必要があると思います。そしてまた、この基本問題としても、そのような歪められた報告を認めてはならないというふうにして思います。毎日新聞はですね、5月8日の報道でも、原子力委員会の事務局が議案を事前にエネ庁や、電事連関係に、電気事業者に、相談していたということを報じていまして、恣意的に運営が行われていることを指摘しています。基本問題委員会と、対抗策定会議、そしての中央環境審議会のそれぞれで検討を進めて、新しいエネルギー政策づくりを進めていこうというこの方針に、やはりこれはおかしいと思います。で、基本問題委員会においてもですね、このようなことが、行われていないかどうかちょっと不安に、なりますし、ですからその辺について、委員長、そしてその大臣から NHO 長官に、ご見解をお聞かせいただきたいとして思います。そして2つ目です。このたたき台についてです。この14ページにはですね、
そう、出発点のところの、どういうふうにやってきたかということで書いてあって、原子力のところですね、依存度をできる限り低減させるという方向性についてはおおむね共通の認識のもとで議論を行ってきたけれども、その上でできる限りを具体的に低減させるためのできる限りというものをどのように考えるかで意見が分かれたというふうにして記載があります。私はそうだというふうにして思っています。でそれを考えたときにですね、この選択肢の5はですね、共通認識には立っていません。そしてできる限り低減させるというふうな、その中身について、これは全く反しています。で今までもあと私何回もこの意見を言ってきておりますが、この選択肢5はありえないので外すべきであるというふうにして思います。そしてまた25ページです。ですね、ここは、ですね、下の方に、選択肢の、選択肢1が上の方に書いてあって、から選択肢の2、3、4、5について、それぞれ説明があるんですよね。で例えば2で言えば、意思を持って原発をゼロにするというふうにしてあります。でこれとですね、その後に示されている28、30のですね、この選択肢のタイトルが全く整合してないんですよねのでここは分かりやすくしてほしいというふうにして思います。そしてこの25ページは、これをちゃんと箇条書きで、この文章の中でだらだらと書くんじゃなくて、選択肢はこれこうですというふうにしてちゃんと書いてください、分かるようにですね。でそしてその後の、イメージなどについては、そのこれを、28ページ以降はその資料で、この選択肢1の場合は当然、こちらの方の文章を、載せて、そして、定量的なのところは、イメージというふうな形でつけるということならばいいとして思いますので、そのようにお願いしたいと思います。で選択肢5はなしです。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。この場が適当かどうか、阿南さんのご質問についてですね、ただ一つだけ委員長に、聞かれているのは、この場の透明性公平性を、担保して運営しているかどうかと、こういうふうにちょっとお聞き、私に対して質問されたと、このように思っておりますけれども、それについては私は全面的にそのつもりでこれまでもやってきましたし、今後もやるつもりであります。これが阿南さんのご質問に対する私の答えであります。それ以外については、私はこの場が適当な場だとは思っておりません。これに対して従って、もしその何かお答えがあるんだったら、もちろん後でお答えいただければいいと思いますし、私はこの場が適当な場だと思っておりませんので、最後に一括して何かお話があればよろしくお願いしたいと思います。それから次は豊田委員、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。私も3点ほど申し上げたいんですが、一つ選択肢の考え方なんですけども、阿南委員は5番目を外せというお話なんですけど、私自身は、国民的議論をするためにはですね、むしろ、5つぐらいであるならば、国民にご理解をいただくためにも、情報提供という意味で選択肢を5も含めて示した方がよろしいんじゃないかと思います。で特にですね、経済影響分析をしていただいた結果、非常に大きなこの数勢が出てきているんだと思うんですね。電力コストにしても光熱費にしても GDP にしても、原子力の比率が下がって再生エネルギーの比率が上がれば、やっぱりコストは上がり、GDP に影響を及ぼす度合いも大きくなると、こういう数勢をまず国民にご理解いただくことが非常に重要だということだと思います。そういう意味では A も大変貴重な考え方ですし、 E もどういう経済効果があるのか、
ということを国民に理解していただく意味において、むしろ5つくらいならば残しておくべきではないかというふうに思います。それに関連して代表委員からもいくつかご指摘がございましたけれども、この GDP のマクロについてあまり大きくないということをおっしゃいましたけど、私何回か申し上げているんですけれども、この5つの研究機関の評価においてですね、コスト省委員会のコストを使っているのは2つしかなくて、その2つについて見ると、ある意味では電力料金の影響も GDP の影響も非常に分かりやすい数勢として出てきているわけで、コスト省委員会の数字を使っていないがゆえにこういう結果が出ているのではないかというふうに私自身は考えております。したがいまして、この5つの数字を使う、そして幅を使うんであれば、しっかりとしたむしろ中央をつけてですね、コスト省委員会の数字を使っているものはどれとどれで、そうでないものはどれとどれでというような議論をむしろ中でもいいですが書いていただいた方がいいですし、松村委員のご指摘で国家の権利性や GDP がなかなか出にくいというお話であれば、それぞれのモデルのいわば特徴みたいなものもしっかりどこかに書いていただいた方がいいんじゃないかというふうに思います。それから節電についてもですね、むしろ原子力をやめてそちらに回せば随分状況が変わるんじゃないかというお話がございました。これについてはですね、仮に技術が開発されたとしてもどこまで導入されるかというのが重要な点で、そういったことを考えれば議論はそう簡単ではないと、飯田委員が省エネについての資料を出してくださって大変ありがたく思うんですけれども、見せていただきますと、内容的には私自身は、違和感のある指摘が随分ございまして、マクロ的に見るとですね、少なくとも、20年で 40% 近い省エネができるというのは、GDP 減単位で見ると毎年 2% ぐらい改善することになっておりまして、過去20年を見ると 0.5% しか改善していないので、その中でこの毎年 2% というマクロの違和感があるとともに、どうも開発された高機能の装置を家庭も業務も産業も全部 100% 入れることを前提にして数字を書いておられるようなんですけれども、当然その省エネにも導入コストがかかるわけで、そういう意味ではそう簡単ではない、代表委員のお話にも通ずることだと思います。それから選択肢の D でございますか、多様性とバランスという議論を書いてございますが、多様という意味においては他の選択肢も同様に多様ではあると思うんですけれども、その多様なエネルギーの間の、むしろバランスが取れているかどうかという客観的なことを表現していただいていると思っておりますので、これはむしろ、適当なんではないかなというふうに、思います。それからもう一点はですね、2030年以降の扱いについてですけども、さまざまなご議論があって、2030年に考えるというのもビジョンだという吉川委員のご意見もあれば、もっと先をはっきりさせなきゃいけないというご意見もあるんだと思いますけれども、私の方で、今回も少し直した資料を、資料5というものを出させていただいております。諸外国における原子力政策の変遷ということで、5つの国、細かいところは入りませんけれども、5つの国の、過去20年間ぐらいの原子力政策の変遷を書いております。この間
事務局にお願いしようかと思ったんですけれども、まあ、飯田委員のご指摘であまり事務局に負担をかけてもいけないというので私もその通りだと思いましたので私ども自分で整理をしていました。でその時にいろいろ委員からご指摘があった点は可能な限り入れたつもりでございますが、一言で言えば過去20年を見るとですね、脱原発に向かった国が新原発に向かい、あるいは脱新原発だったところが脱原発に向かい、あるいは縮原発に向かい、さまざまな変遷を見せております。ドイツの場合には縮原発から推進原発に変わりまた脱原発に変わるというのを20年間の間でやっているわけですけれども、なぜそういうことが起きているかというと、それぞれの国によって状況は違うんですけれども、エネルギーのセキュリティの状況が変わったり、あるいは温暖化の要請が加わったり、そういったことで20年経つと状況がものすごく大きく変わるわけですので、20年以上30年40年の先を今ここで決めてしまうというのはむしろ非常に危険ではないかというふうに思います。そういう意味において、まさに決めないというのも一つのビジョンで、多くの主要国の状況を見るとむしろ20年もすれば政策が大きく変わっているということが実態ではないかという気がいたします。その他いくつか申し上げたいことございますけれども、時間でございますのでとりあえずここまでにさせていただきます。以上です。ありがとう。はい、ありがとうございました。次は佐紀隊員。ありがとうございます。今回、やはり選択肢を整理していただいたのがですね、大変分かりやすくなっているというふうに思います。で、前回ですね、私も発言させていただきましたが、枝広委員も非常に明快にですね、意思を持ってゼロにする、意思を持って減らすけれども維持をする、そして低減させるけれどもまた、検討するという、そういうようなですね、非常に分かりやすい選択肢を社会に示していく、そういう視点でですね、今回の選択肢2、3、4というところをまとめていただいたというのは、私はこういう方向でやっていただければありがたいというふうに思っています。でなおですね、先ほどお帰りになった機械員のご発言に対して辰巳委員がですね、やっぱり3番のところは社会の将来を決めてない、将来ビジョンを決めるのを先送りしているのではないかというご意見があってですね、私はそれに関して同じ生活者として参加をしているものなので、あんまりそういう直接申し上げたくない気持ちなんですが、一つすごく申し上げておきたいのは、これはどの選択肢になったとしても再生可能エネルギーを本格的に導入をして、みんなで社会変革を起こすという、そういう意思を持って取り組まないとできない数字なんだという、そういうことを私たちももっと理解しなければいけないんじゃないかというふうに強く感じています。で、もう少しそれを詳しく申し上げるとですね、今日の資料の、ですね、36ページのところにですね、再生可能エネルギーの導入内訳の推計という一覧表があります。でこれはですね、選択肢それぞれのところで再生可能エネルギーの数字の中で風力、太陽光、地熱、水力がどういう割合かということが書いてありますが、これを見ていただくとですね、現行計画今がですね、水力、大規模水力が 8% 入って再生可能エネルギー 11%なのですね、現行計画では 20% にする、それだけでも大変な議論をしてですね、そして26兆円ここの部分で投資ということで決めてですねやったんですが、今回はどれもですね、その倍近いというかですね、非常に大きな数字を入れています。でそれの主にですね、どこが変わっていくかというと、風力発電をですね、補完も本気で入れますけれども、数字が変わっているのが風力発電でですね、だというふうなところがお分かりだと思うんですが、そういう意味では非常に大規模な太陽光発電の施設とかそういうのだけではなくて、大規模風力とかですね、いろんなことを入れないとできない数字なんですけれども、今皆さんお分かりのように
自然を損なう、あるいはその生活環境に近くなりすぎると非常に生活環境に影響があるということで、全国各地でそういうことが問題視されてですね、今環境影響評価が大変厳しくなっています。でそれの駆け込みでですね、かなり多くのところが今申し込みをしているんですけれども、これから数年ですね、フィードインタリフでかなりこういうところがうまくいくという流れの中にありますけれども、やはり地域の皆さんがですね、どうやって作って、地域が納得して再生可能エネルギーを使って、地域の人たちが事業者さんと、住民と自治体とみんなでですね、納得し合って暮らしていくという、そういう社会を作っていくというのは本当に大変なことだというふうに思っています。で、私は大変だからできないと思ってるんじゃなくて、そういうのをみんなの意思で作っていこうというふうに思っているということです。で、そういう意味でですね、そういう変革をしながら、だけれども原子力についてはですね、やはりこういう事故の後ですので、今自然に運行していただきながら、2030年を踏まえたところでもう一回社会全体でですね、私たちが考えるという、それは大変大きな意思だというふうに私は考えながら発言をさせていただいております。で、なおですね、そういうような前提の上でですね、今数字のところで選択肢2のところ、原子力発電ゼロの方がですね、やはり頑張って、やっぱり私もこういうところがですね、社会全体がこれがいいというふうにみんなで決めたら、やっぱりそこに向かってですね、行かなきゃいけない大事なところですが、原子力発電ゼロで、先ほど吉川委員はですね、ここから15という、そういうのも入れたらどうかということをおっしゃったんですが、やっぱりこれは意思を持ってゼロにしたい方にとっては大事な、これはメッセージだと思いますので、このままにしておいた方が私は逆に社会に発信できるのではないかというふうな感じがしております。で、もう一つ短く申し上げたいと思うんですが、その中心的な234の以外にですね、1と5とありますが、やはりそれぞれにきちんと考え方があるので、私は私たちがこの場でこれをどうにかというのではなくて、このままエネルギー環境協会議の方でですね、に提案して、できれば社会の中でですね、話していただくとかですね、そういうふうに提案してもいいのではないかというふうに思っています。で、なぜやっぱりこの選択肢5もですね、そういうふうに考えるのかというとですね、原子力発電比率は2010年よりは拡大しているんですが、2030年の現行計画よりは大幅に減らしているという数字なんですね。ですから、ここ数年その現行計画に向かっていろいろなことが動いていてですね、それを今どうするかというところにいるわけですので、これもですね、私たちが真剣に考えなければいけない選択肢の一つではないかというふうに、私個人はこの数字ではないのですが、社会に提示するものとしてはですね、入っててもいいのかなというふうな感じがしております。で、なおここのところですね、いろんなこう全国からのご意見というのを定期的にちゃんと出してくださってるんですが、本当に原子力の将来に関して厳しいご意見からですね、もう少し日本の資源のですね、少ない状況を考えてゆっくり考えた方がいいのではないかと、非常に多様なご意見があるというふうにここのところ感じております。そういう意味で私たちもですね、柔軟に社会の選択肢にを提示していくということも大事なのではないかというふうに感じました。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。宇都田委員。あんまり発言してないんでちょっと言われて、私は選択肢4、D っていうところを提案させていただいたんですけども、いろいろ細かい、あるいは上原さんのご指摘もありますけども、今日ちょっとお話しときたかったのは、どうして D っていうような選択肢を提案したかっていう、考え方みたいなもんなんですけども、私自身はエネルギー基本計画で何よりも大事だということは、エネルギーの安定供給を確保する、日本の国国民に、安定的なエネルギーをきちっと提供できるって、そういうものだろうっていう思ってましてですね、そう思えば思うほど、私自身はビジネスマンで長い間、グローバルビジネスをずっとやってきてるんですけども、改めて痛感してますのは、その3年とか5年とかのレンジでもですね、世の中の変化っていうのを見通すのはものすごく難しい。我々も必死になって、ビジネスはみんなそうでしょうけども、3年後の姿がきちっと見通せれば、
ビジネスの経営というのは大変成功するわけですけども、なかなか難しい。どんな学者の方の意見を聞いても、どんなデータをひねくり回しても、なかなかわからない。ましてやその10年、20年先となるとですね、これはもう、想像を超えたような変化が悠々と起こる。そういう認識を経験上持っています。従いまして、まあ、原子力についてもですね、大変な事故が起こったわけですけども、ガスだとか石油だとか石炭あるいは再生可能エネルギーでさえ、まあ、実際にそれを開発したり調達したり利用したりしていくところにはですね、大変いろんなリスクが潜んでいるんだろうって、そう思わざるを得ないんですね。いろんなプロセスにいろんなことが起こりうる。それに加えてですね、いわゆる地政学的な世界の変化まで、考慮に入れてしまうと、もう何が起こるかということを想像することも難しいというふうに思います。じゃあそういうリスクを一体どうやってマネージするんだろうということなんですけども、お国の基本的なエネルギー安定供給に関わるこういう大変重要なリスクをですね、まだ見えない分まで含めて長期にわたってマネージしていくというのはやはり当たり前の手法なんですけども、バランスよく分散してとんでもないことにならないようにするというのが当然の考え方だろうというふうに思います。何かが起こったときにトータルフェイリアになってですね、日本にきちっとしたエネルギーが来なくなってしまう、入手できなくなるということが一番恐ろしいことなんだろうというふうに思います。逆に言えばですね、スピーディーに大胆な方向を決めてですね、そこにまっしぐらに行く、それにチャレンジする、これも立派だと思うんですけども、ことがですね、お国の中長期的な基本的なエネルギーの政策だということになればですね、もう少し慎重にならざるを得ない、私はそう思っています。したがって、細かい1パーセンテージ云々というよりもですね、D を提案したバックグラウンドはそういったリスクマネジメントが今いるんじゃないかって、そう思ってます。最後ちょっと付け加えたいんですけども、いずれの選択肢もですね、コジェネとか火力両方合わせますと 50% を超えるような分担あるいはシェアになってますけども、これは経験上このパーセンテージレベルの化石燃料をずっと日本が調達し続けるということをイメージするとですね、これは我が国が相当のレベルの経済力と国力を維持している、そういうことが絶対に必要です。70億から90億に人口が増えていってですね、エネルギーのディマンドが世界中でどんどん増えていくときに、ただじっとしていて今のような状態であればいつでも買えるよというようなことにはならないと私は思ってますので、こういうプランを実行していくためだけでもですね、日本というのは相当の経済力国力というのをしっかり身につけないと絵に描いた餅になるなって思ってますんで、ちょっとご意見申し上げます。はい、ありがとうございました。じゃあ飯田委員よろしくお願いします。はい、私もメモは出してるんですが、だいたいもう枝広さんが指摘された点なので、そこはちょっと重ねず、また選択肢もいろいろ事務局にだいぶ整理していただいたので、今まで出たご意見と、今日の資料を見て、申し上げたいことを、主に3点と、先ほど、豊田委員が研究されたことに少し、ご意見したいんですが、まず一つは冒頭アナンさんが言われた原子力委員会の問題ですね。でもう、この時点ではっきり言って原子力委員会の正当性は失われたというふうに考えるべきですね、即刻解散すべきだろうと思いますし、先ほどそこに資源エネ庁の人も参加していたということですから、今日この場でなくてもいいんですが、どなたが参加されていたのかを明らかにすべきだと、私は大臣がされるべきだと思います。そして、それは同じことがここは問われるべきで、先ほど委員長はですね、透明にやっているというふうにおっしゃってますが、枝広さんが指摘し、私もメモで書いたようにですね、まとめ方が恣意的になってないのかということは厳しく問われるべきでですね、そのことはこの委員の指摘もあってですね、この評価のまとめ方、文章、先ほどバランスの取れたとかですね、それは意図的にやってない部分も、もうそういうふうな思い込みがある人ばっかりでしょうから、ついそうなっちゃうと筆が滑るとですね、という部分もあるとは思うんですが、そこは厳しく問われる。これは前回申し上げた通り、経産省がエネルギー政策をやる省庁として、アカウンタブルなものなのかということが、
国民の目線で皆さんが見ているわけですね。そういった振る舞い、そういったあの事務局会議に、秘密会議に参加するといった振る舞いも含めてですね、一人一人が厳しく問われなきゃいけないという現状だと思いますし、大井の再稼働をめぐっても官僚の方が暗躍っていうところはちょっと言い方悪いんですが、下根後に来られてるって話もあちこちから聞きましてですね、そういったことをしてていいのかということもあのやはり考える必要があると。で、2点目としては、あの先ほども吉川さんも帰られてたんですが、あの、こう言ったから残されるというようないい加減なものでやっぱりあってはいけないと思うんですね。その、そういう自分はそういう意見だという、まあ、私も含めてみんながまあ言うと、でそのことが一つ一ついろいろ検証することによって、そのことがまあ妥当、残すことが妥当なのかどうかということをやはりあの見てですねやる必要があると。で、選択肢の話で言うと、まあ、かなり改善されたわけですが、選択肢、まあ、1はあの先ほどあの個別の文言を直すって話は、まあ、あるんですが、大きな枠取りとして選択肢、まあ、2と3の話です、ね、はですね、例えば図で見るとはっきりするんですが、35ページに枝広さんの図がこう引用されていてですね、で選択肢2で、あの2030年で0、もっと前倒しで0もあるんですが、ずるっと伸びてる、いわゆる自然で40年廃炉で自然になくなっていくというのも、これは意思を持って0にする、これが 15% にいわば相当するわけですから、この選択肢2と3というのは、この、35ページの図で見ると選択肢2に吸収されてしかるべきだというふうに思うわけです。で、経済シミュレーションとしてはゼロのケースもやったし 15% のケースもやったということで引用すればいいんじゃないかということが一つで、選択肢4は、まあ、これはこれでいいとして、で選択肢5は、まあ、あのキッカーさんもヤナさんも外せという意見が、まあ、非常に多いと。でここは、まあ、あの私自身はこれは今度この上位のエネルギー環境会議もしくは政権の意思として国民の前に依存度を下げると言いつつこういう選択肢を残して堂々と出すかどうかは、これは政治判断だと私は思います。で、まあ恥ずかしくて、普通私が政治家だったら恥ずかしく出しませんが、まあそこはもう政治家が判断していただければいいと思ってますので、まあ外すべきだという意見を私は持ってますが、あの判断はお任せしたいと。で、あと残るこの選択肢3ですね、将来は不確実だからと。でもちろん不確実なのは当然ですし、3年後にどうせ見直すのははっきりしているわけですが、で、まあ、先ほど豊田さんも、まあ、皆さん、おっしゃるように、皆さんおっしゃるようにですね、将来的には見直しがそれはなされるかもしれないと。しかし現時点で何を示すかということで、実はそのもう一個考えなきゃいけない要素は、選択肢をいっぱい出せば出すほど国民は混乱して意見は拡散するという要素をもう一つ考えなきゃいけないですね。だとすれば選択肢3という曖昧で複雑なものは外してしまって、やはり市場に任せるという数字を出さない選択肢と選択肢2と今の4と、この2つで減らし方はいろいろあるよということは、まあ、バリエーションあっても言ってるんですが、大きくこの3つにするというのが極めて分かりやすい話でですね、ごちゃごちゃと不確実性があるどうのこうのというのを国民の選択肢で出すべきではないというのは、これ国民の選択肢、いや国民の観点から見るとやはりやめた方がいいだろうと。で見直すのは当然ですから、そんなものは当然なので、当然の話をする必要は私はないと。でそれから3つ目はですね、3つ目というか、まあ、なんか一緒に言っちゃったのでほとんどそれですが、先ほど省エネの話、マクロから見てという話がありました。私はマクロ経済をやっている人が省エネのプロだとは思えないんですね。で、一個一個、いわゆるこれまでまともな省エネ、例えば経産省というか省エネ法で毎年 1% 改善という、まあ、あれはまあ遵守義務ですかね。で鉄鋼会社とかいろいろ見ていくと、これ遵守している会社はほとんどないわけです。じゃあそれを徹底してきてたらどうなっていったかとかですね、その 1% もほとんど省エネを加速させる政策がまともにインプリメンテーションされてない中で、過去のトレンドを見て何を言うのかということです。で一個一個の、実はその電力会社ですら省エネのプロではないと。で、もう省エネが相当進んでいる、例えばGDP 比で言えばスウェーデンとかデンマークの過去の事例で見ればですね、 GDP が倍近くなっていながらエネルギー消費量横ばいもしくは減っているケースもあるわけです。でそういうことで、いわゆる政策の無策を棚に上げてですね、過去のトレンドから不可能だということをマクロの視点で言うというのは、私はあんまり根拠にならないというふうに、まあ、思っています。それから原子力の資料、豊田委員が調べられていましたが、これはもう各国とも原子力政策というのは
極めて複雑回帰で多様な意思があるものですから、これがこうだからといって変わるという話ではないですね。例えばアメリカでいうと最後に出ているワッツバー、これ建設始まった年っていうのをご存知ですか。1972年の12月1日です、今年の12月1日をもって建設始まって40周年、無事、廃炉の寿命を超えてですね、建設が続くという非常に面白い原発で、まあ、おそらく今年の12月になってもできないだろうという、誰もできると思っていない、それから建設が決まっているとアメリカの原子力も本当にできるかというと、金融機関はおそらく金を出さないでしょうか、できない。イギリスだって最近ドイツが引き退きましたし、金融機関は金を出さないので、イギリスだって原発ができるとは誰も思ってない、まあ、もちろんそれだけは正しいと言いませんが、それぞれ多様で複雑な現実があるので、まあ、それはそれで参考にしつつも、やはり政治的に原子力をどうするかということを議論して、そういう意味では先ほどですね、佐喜多さんが、いや、これは再エネがどうのこうのっておっしゃったんですが、そうではなくて、選択肢はやはり原子力が焦点ですから、再エネの議論で議論混乱してもそれは意味がないので、やはりその原子力をどうするかということの選択肢をはっきりと国民に分かりやすく出すということがポイントだというふうに思っております。以上です。はい、ありがとうございました。次は菅谷委員、よろしくお願いします。はい、前々回申し上げたことをもう一度申し上げて、それに加えていくつか申し上げたいというふうに思います。前々回申し上げましたのは、私選択肢は基本的に3つだというふうに申し上げました。1つは、今日 の資料で申し上げますと、選択肢2に相当するものでありまして、2030年までに意思でもって原発をゼロにするんだという選択肢が1つだと。で、2つ目は、原則40年廃炉、そして、新増設はないという、そういうことで、言ってみれば自然体で今の状況を続けるということになりますと、2030年時点でほぼ 15% の原発のウェイトで、政策変更を加えなければですね、2050年近辺で、原子力は自然にゼロになるという、そういう選択肢が2つ目で、3つ目として、低減させつつもですね、一定水準でもって維持でもって原発を維持をするという、この3つが基本だろうというふうに申し上げました。まあ、そういう意味では今日の資料はですね、そういう基本的な考え方で整理されているということにつきましては評価をし、歓迎をしたいというふうに思いますが、ただ30ページの選択肢3のところはですね、まあ、半分私の主張通りでありますけれども、特におかしいなと思いますのは、この肩括弧2の C のところで、2030年以降の位置づけについてはですね、改めて、検討するというようなことが書いてありまして、言ってみれば見直し規定ですよね、あるいは検討規定、法律というところのですね、なぜこの選択肢の3にだけですね、こういう見直し規定が入るのかということについては全くもって疑問だというふうに思います。これはすべての選択肢に当てはまることでありまして、例えば選択肢2につきましてもですね、じゃあいつの時点で原発をゼロにするのかということはあえて明らかにしていないわけであります。30年までにできるだけ早くゼロにするんだという、そういう大きな方向性を提示をしているわけでありますし、それから選択肢4につきましてもですね、低減させて2030年時点のウェイトは20とか25でありますけれども、でそれからどこまで下げてどの水準で維持をするのかということについてはですね、30年以降の話であるわけでありますけれども、それについて何らかの検討規定が入っているわけではないわけであります。でしたがって、この選択肢3に書いてある検討規定というのは全くおかしいというふうに思いますし、それから繰り返しになりますけれども、原則40年廃炉、新増設なしという現状 を維持をしていくということの結果としてですね、30年があり50年があるということについては立派な、私は選択肢の大きな方向だと思っておりますので、そういう意味ではその今申し上げました3つの考え方を基本にですね、選択肢を整理をすべきだというふうに再び繰り返しになりますけれども申し上げたいというふうに思います。で、まあ、あえて1と5の選択肢について申し上げますと、まあ、そういう意味ではエネルギー環境会議なり、この基本委員会のですね、大きな方針からいたしますとですね、ちょっと1と5の選択肢につきましては私は異質だと思っておりますので、まあ、そういう意味で
原案に残すにせよ、残す場合であってもですね、2、3、4と同列には扱えないのではないかというふうに考えております。以上です。はい、ありがとうございました。次は松村委員。選択肢3に関して批判的な意見の方が多くおられて、これは非常に曖昧だから良くないだとか、あるいは、見直すなんて当たり前じゃないかっていう、こういうことを言われてるんですが、私は3を支持するのではないのにこんなことを言うのは変なんですが、私は3が残る意味はあると思います。でその上で3に対する批判というか、3を選択することのデメリットとして、こんな大事なことを先延ばししてもいいのかというデメリットがあるということを指摘することは十分意味があると思いますが、これ3が選択肢残ることの意味は十分あると思います。なぜかというとですね、これは、原発を2030年以降どうしていくのかというような、こんな重大なことに関しても、今の時点ではなく先に決めるって、こういうことを言っているわけで、小さなことの見直し規定、当然にある見直し規定よりははるかに深刻なことをこの後考えますって明確に言ってるわけですね。ということは逆に言うと、2だとか4だとかっていうのは書いてないんですけど、それ当然の見直しだとかファインチューニングはするのだけれど、大方針として、そんなちょっとやそっと環境が変わったぐらいでは、もう長期的に原発をゼロにするっていう方針は堅持しますっていう、こういう確固たる覚悟を示したのが2で、で4の方は、多様性を失わないために、石油価格が予想よりも下がったとか、そんなようなことがあったとしても一定程度の維持は確固として残しますっていう強い意思がある。で、そのどちらでもないっていうことが3があることによってかなり明らかになるのではないか、つまり3があることによって2や4の性格っていうのが相当明らかになるっていう意味はあるのではないかと思っています。でその意味で、そんなの当たり前じゃないかっていうふうに言われたわけですが、それは当たり前の見直しのようなことはまあ当然入っているわけですが、それ以上の意味があるので、ここにはそれだけが書いてあるというふうに解釈するのが自然だと思います。その意味で、3が残ることの意味というのはあるのではないかと思います。しつこいようですが、私は3を支持すると言っているわけではありません。から2点目、経済計算ですが、 GDP に影響が出にくい構造的な問題があるということを前回国家権のモデルについては言いましたが、他のモデルについても、他の人が指摘しています。例えば、ライトのモデル以外はクローズドモデルになっている、オープンモデルになっていないので、電力価格が大幅に上がると、産業の流出が起こるというような類の影響が入って、基本的に入っていないモデルになっている。でそうすると、まあ相対的に GDP への影響が出にくいとかっていう、そういう特徴があるわけですね。それで、前回、ご欠席になった、榊原さんがこんなに電気代が上がるのにこんなに影響が小さいというのは経済人としてなんか納得いかないとかっていうことを言われた。ただまあ計算した結果なんで、納得いかないって言われてもしょうがないんですが、ただ、ライト以外のところでかなり小さく出てきていたっていうのはそれが原因かもしれないというわけなので、私はライトの結果が例外で、外れ値で、他の結果っていうのが正しい結果で、だからこれは例外ですっていうのにはちょっと抵抗があります。ひょっとしたらこれが一番正しいモデルかもしれないという可能性はあるわけですから、やはり、出てきたものを並べるというのが正しいと思います。それで、ただライトの場合、枝広委員が正しくご指摘になった通り、それから前回詳しく説明してくださった通り、かなりの部分は炭素制約から来ているというか、非常に高い炭素税という影響から来ているということはきちんと明記する必要があるのだと思います。でその効果っていうのを除き、炭素制約の効果を、40ドルトンあたり40ドルのコスト検証委員会で使ったような確認し、これ CDM 換算すると、まあ、かなり影響は小さくなりますということはちゃんと示してくださっているので、そういうようなことにも言及するっていうのは、意味があることだと思います。でただ、仮にそういう形にしてかなり小さい値になったとしても、私は GDP の 1% 影響があるっていうのを、影響が小さいなどとは口が裂けても言えません。実額にすればすごい額になっているわけです。リーマンショックがあったら、その時に経済成長が落ちたなん
んていうのに比べれば大したことないじゃないかっていうのは、それは一つの解釈で、そういう考え方を取ることがあってもいいと思います。ただ、私はそれはミスリーディングだと思います。リーマンショックなんて私たちは選択して起こしたことじゃなくて、避けられるものなら避けたかったものって、そういうようなものと一緒に並べてはいけない。それから、感覚としては、例えば地球温暖化で平均気温が2度から4度上がりますってこういうふうに言われたときに、2度から4度なんて夏冬の気温の格差から見たら大したことないじゃないか、あるいは同じ夏でも猛暑と冷夏の時の差から見れば大したことないじゃないかってこういうふうに思うのはやっぱりミスリーディングなんですよね。2度から4度違うなんていうのはもうとんでもない、大きな影響なわけですから、そういう見方と私はとてもよく似ているのではないかと思っています。 GDP の 1% って、そういう経済の大きな変動から見れば大したことないじゃないかというのは、それは一つの見方ですが、実際に失う額というのを考えれば、決して小さな額とは言えないと思います。私は、選択肢2を押す方は、それだけの効果が、それだけのコストがかかったとしても推進する価値がありますと国民に説得すべきだというふうに思っているので、私の感覚からすると決して小さな額ではありません。ただ、これは大きいか小さいかというのは人によって判断が違うので、小さいと書くのも大きいって書くのも、まあどちらも正しくないと、淡々と数字を書けばいいんだと思います。で、その経済計算ですが、辰巳委員から、この、経済計算に現れないような無念さとか悲しみだとか悔しさだとかって、これが反映されていないということがあった。ただこれは同じ批判はある意味でコスト等検証委員会も受けざるを得ないと思います。コスト等検証委員会ではそういう経済計算できないようなそういう大きなコストがあるというのは分かっているのだけれど、もうそれは計算しようがないから、とりあえず計算できるところだけやろう、でそのデータを使ったということなので、これはその確かにその問題があるということは重々私たちは認識する必要があると思いますが、モデルを回したところの責任ではないと思います。しかし一方でモデルで回したところの責任の部分がいくつかあることが前回のやり取りで判明したと思います。一つは、立地対策コストというのは、これは単なるある意味でトランスファーなんだから GDP に影響を与えない、これはまあ GDP をモデルを回す人にとってはそうかもしれないけれど、これは明らかに経済的なコスト、金銭換算できるコストであって、この金銭換算できるコストで金銭換算できるとコストと検証委員会で評価されたものが、ここの経済計算では全てに入っていないということが明らかになったということですから、重要な社会的コスト、コスト等検証委員会で、評価された重大な原子力発電の社会的なコストがここに反映されていないということは注記する必要があると思います。から2点目ですが、これは明らかにモデル回した方のミスだと思いますが、地コストは GDP には影響を与えなくても価格に影響を与えるというのはもう間違いない部分で、ここのネット点については完全にミスしたんだと思います。今更直せないと思いますが、そういう点で、価格に、若干の過小バイアスがかかっているということは注記する必要があると思います。から点目、もっと重要な点なんですが、保険コストっていうのが GDP の影響に入っていなかったっていう、まあびっくりするような、事実が前回明らかになったわけです。でこれは事故が、まあ、起こってはいけないこと、将来絶対起こさないように安全対策を万全にするわけですが、しかし安全対策を万全にするということと絶対起きないと決めつけるということは違うんだと。でそれは私たちがこの事故で学んだことなわけですよね。でそうすると事故が起きたとすれば、それに経済影響ってものすごく及ぶわけなんですが、この影響っていうのは当然考えていないわけですよね。で考えていないっていうのは、それに対応するような保険コストをあらかじめコストとして考えているからと、こういうことのはずなのに、その被害の影響は考えていないは、この保険料部分は積み立てるだけで単なるトランスファーなんだから GDP に影響を与えませんってやっているわっていうのは、これは明らかにコスト等検証委員会 の、精神に反しているのではないかと思います。この点も今さら、やり直しできないと思いますから、ちゃんとその分だけは過小のバイアスがあるということをきちんと、書く必要があると思います。から、5点目、江戸ヒロインから原発をやめれば省エネ投資に回せるんじゃないかというこういうご指摘があり、気持ちはとてもよくわかり事実だと思うんですが、しかし一方で例えば選択肢2を取ると、今回の推計では、送電コスト
送電投資のために追加的にかかるコストが年間あたり兆の単位1兆円とかですね、数千億の単位で他のシナリオに比べて余分にかかるというふうになっているんですね。でそうすると逆に選択肢2を取ればそういうことにコストが取られるので省エネ投資に回らなくなりますなんていうのは議論にもつながってきかねないわけです。で私はあそこで出された、系統対策コストというのは課題で、私たちは知恵を絞ってあんなコストがかからないように、頑張って下げていくべきだとは思うんですが、やっぱり数百億円程度のコストはかからざるを得ないと思っています。で、そういうことを考えればやはり、選択的にこのシナリオではそこに回せるはずだとかっていうことは全てのシナリオで考えないというのはフェアな扱いだと思うので、原発をやめれば省エネ投資にもっと回せるはずだというのを考えなかったっていうのは、他のシナリオでも同じようなことはいっぱいあるんだということを考えれば、決して不自然なことではないと思います。すいません、長くて申し訳ありませんが最後です。不確実性が大きいということ、それから原発の政策がこの20年でも大きく変わってきたというようなことをお二人の方から指摘があったんですが、私はもうものすごく不思議です。不思議だっていうのはそのような不確実性に対応するのに一番対応力のあるのは選択肢1だと思っています。で仮に、お二人選択肢1は大嫌いだっていうことが仮にあったとしても、そういう不確実性に対応するっていうのはまさに選択肢3じゃないかと思うんですが、そういう、劇的に変わるっていうことがあり得るんだと、わからないことがいっぱいあるんだっていうときに、15では足りないという意見はひょっとしたらあるのかもしれないんですが、将来のことについてそんな不確実性があるときにコミットしないで、3のような形でいくんだっていう議論ならまだ理解できるんですが、なぜ不確実性がすなまじく大きいということを強調して選択肢4という指示になるのかは私には今一つ理解はできませんでした。以上です。はい、ありがとうございました。柏木委員よろしく。23回やって、ここまで来たっていうのは大変な成果だと思ってます。で特に25ページに 1,2,3,4 という5ですか、意思を持ってって書いてある、意思を持ってゼロにするって、この意思を持ってってのはすごくいいことだと思ってまして、今までエネルギーってどうも当てがいぶちで客観的に見てたものがやっぱり主体的に自分の意思で考えられるというところが今回、この原子力事故を含めてこれからのエネルギーどうするかというときにすごく重要になってくると、こう思うわけですね。ですから意思を持ってというのは非常にいいこと書いてあるなと。で考えてみるとやっぱ1というのはどうもイメージしにくいというのはあるんですが、市場が決めると。こういうことですから、いろんなその電力改革もあれば、いろんなその制度改革もあって、例えば原子力も、賠償コストが何十兆とかかってくれば自然に相対的に高くなってくれば選ばれなくなるんだというようなことよく分かりまして、これはやっぱちょっと異質なんで、どういう形で残していくかというのは検討事項だとこう思うんです。でただ数値的に見ればこの4つの数値の目標が出てて、これはもうすでに何人かの委員の方々がおっしゃっておられて、私も賛成しているところは、まず意思を持ってゼロにすると、でその例として0%云々というのがあると、1が2があると。であとはその自然体で40年廃炉でいけば、だいたい1500キロワットワーぐらいですから、2030年、15% と。あとは分からないと。先のことは分からないんだと。ただそこまでは使えるものは使っていくという考え方が3なんだろうと思ってまして、で要は意思を持って維持をすると。でこれは例えば20、25、35、これは意思を持って維持をすると。私はどっちかというと意思を持って維持をするっていう立場なんですが、やっぱこの3つにやはり分かれてくるのかなと思ってまして、ただそれを選ぶときにそれぞれの参考例として、例えば意思を持ってゼロにするということになったときに社会コストがどれくらいかかり、あるいは原子力代替が何になるかというと結局再生可能になるとか節電をやるとか、いろんな不安的に見た形でコストも含めて、あるいはその日本の産業構造も含めた形でそういう選択を意思を持って選択するということになる。で、3の場合にはその意思を持って維持をしていくんだということは、私はもう一次エネルギー源の選択肢を減らさないと、
ですからそれは 10% になるかもしれないし 20%、30%、35% になるかもしれないと。ただし意思を持って維持をするっていうのはやはり他の2の分からないっていうのとはまた違って、この3つの中にそれぞれのその国民の意思を聞くっていう観点からしたら、この、その選ぶ時の参考例としていろんなそのパーセンテージの、その醸し出す計算されるシナリオからのいろんな諸条件が出てきて、それを複眼的に捉えて意思を持って、考える。ですからやはり3つになる選択肢はやっぱ少なくてメッセージ性がある方がよくて、それの参考例としてこれだけうまく書いていただいたものをうまくエディティングしていただくっていうのも一つの手かなというふうに私は思った次第です。でこれは一つ目で、もう一つは少しこの選択肢と違う、今やっぱ電力のことが随分多いんですけど、39ページに一次エネルギー源の供給のこれが出てるんですよね。ですから電力ですと一次エネルギー何するかって大体出てますけども、熱がこれ入った状況での一次エネルギーの供給なんだろうとこう思うんですが、そうですよね、これ表4はで、これですと今専門委員会の中に電力システム改革とガスシフトの委員会があって、ガス天然ガスへ世の中がだいぶシフトしつつあって、これが比較的安価になる可能性もあると、一時的にはすごく上がってますけれども安価になる可能性があると。でそのためには日本の場合に天然ガスのパイプラインをどうするのかとか、こういうことを考えると、これ木塚先生もおっしゃっておられましたけれども、天然ガスに関するシフトっていうのはあまりこの一次エネルギー源の換算には出てないような気がいたします。そうなると天然ガスシフトの委員会何やってるのかって話になるといけませんので、そこら辺を少し検討していただくといいかなと、これコメントです。以上です。はい、ありがとうございました。次は番組よろしくお願いします。まず選択肢についてなんですけれども、私は選択肢2のグループに入っているのですが、ここで、選択肢3のところについてなんですけど、これは前回も申し上げましたが、やはりこの3のが出てくる経緯からすると、今の新増設なし40年廃炉というようなことでの経緯から出てきているので、やはりその趣旨を書く方がいいなというふうに思っている、います。そしてこれはここの委員会でも何度も出てきましたけど、やはり選択肢5というのは明らかに確認した基本方針って書いてあるのに反しているわけですから、これをやっぱり入れるのはおかしいというふうに考えています。なんか原子力政策大綱の方の関連であえて残すというような意味でこだわっていらっしゃるのかもしれませんが、その必要はなくって、この確認された方針と基本的に反するものは入れないということが、必要ではないかと思うので、これを取るという案を、意見をもう一度出させていただきたいと思います。それから一定程度原子力を残していく、長期に止めていくというケースの場合に、福島原子力発電所の事故で失った信頼とかですね、それからいろいろと安全強化とかそういったようなこととか、今は防災対策とかそういったことの必要性、あるいは地元との安全協定の締結とかですね、そういうのは今すごい課題になっているわけです。そうするとこの選択肢 3,4 を実現するための手段ということについて言うと、まずそういうことが必要になってくると、こういうふうに考えます。したがってこの 3,4 のところの主な実現手段というところに、ここでは新たな安全規制というふうに書いてありますが、それだけではなくって、失われた原子力に対する失われた信頼の回復とかですね、それから範囲を拡大した防災対策の計画の策定、あるいは地元との安全協定の締結、そういった課題をですね、課題というか今抱えている問題を克服するのがする必要があると思います。実現手段の中にそういったことを書き込んでいっていただきたいと、こういうふうに考えています。
それから、36ページのこの再生可能エネルギーの導入内訳ですが、前回私は風力がその変動要因、主に風力の差によってこれを分けているような形になっているのはおかしいのではないかと。で、まあここでは原子力の二項対立なんて言葉が出てきていますけれども、私はやはり省庁の対立を超えてですね、まあ垣根を超えて、この再生可能エネルギーを積極的に導入していかないといけないわけですので、太陽光 6% 一律みたいな話ではなくって、やはり、まあ前回は風力 7% 太陽光11って選択肢2、これ案どうかっていうふうに言いましたが、少しすり合わせをしていただいて割合を変えていただきたいと、こういうふうに思います。これが2つ目です。それから3つ目の意見ですけれども、まあ、もうこれは今まで、枝広委員、その他松村今先ほど発言されていましたが、私はやや、この書き順まで含めての意見なんですけれども、そもそもここは委員長が何度も説明されていましたように、経済モデルというのは、まあここで言うと最後の文章ですね、経済モデルによる試算結果はから書いてあって、要するに大まかな方向性を大まかに把握するための参考材料として捉えるんだと、こういうふうに書いてあるわけなんです。そういうものとして位置づけてやってきたわけですので、一番最初にこの経済影響分析というのは経済モデル、モデルの想定から始まり大まかに把握するための参考材料として実施をしたという、一番最後の文章をちょっと変えてですね、最初の方にこの説明を入れていただきたいなというふうに思います。それからまあここではその一番最初、その次にですね、この実質 GDP への影響はどの選択肢でもそれほど大きくはないという意見もが出されたとなっているんですけど、まあ私の印象、その他の方の意見を聞くと、まあこちらの方が先に来るのではないかなというふうに思っています。こう順序を変えることはどうかというふうに考えている。それからもう一つはGDP への影響というのは CO2 制約の方が電源構成よりも大きいという評価結果が示されたというのが前回のライトの評価の報告書の中に明記されているわけですから、ここではそのことが一つも書いてないのです。ここはやっぱりきちっと明記するべきでは、そのことを明記するべきではないかと、こういうふうに考えています。4点目、その隣の42ページの、まあ、経済影響分析、これも枝広委員、飯田委員が話されたのと私もほとんど同じ意見なんですけれども、結局こういうふうに示されたときに消費者の動向としては当然その節電というふうなことを大きく考えていくわけで、そもそもこの経済モデルというのはその価格の変化に応じて財の需給が変化をする、これを見ていくということなわけですから、それがまあ、含まれていないようだと思います。したがって、ここはそういうことを考慮した消費電力使用量を一定にしている、ここは変化をするということを考えて、やり直すべきではないかというふうに思います。以上です。ありがとうございました。八田委員、よろしくお願いします。はい、どうもありがとうございます。私はですね、まず25ページで選択肢1についてちょっと書こうと思う、ちょっと申し上げることがございます。選択肢1についてこだわるのは後で実質的な数字のことでも申し上げますが、前にも申し上げましたように日本のいろいろな政策は何カ年計画というのをずっと作るということをいろんな省でやってきました。そして住宅5カ年計画なんてもずっとやってきたんですが、次々とやめました。で、私はこれもこういう数値を出すということを目的とするのは最後にしてほしいというふうに思っています。で、その観点からこの、
まあ、ある意味でこの選択肢1は国際標準の考え方だと思いますので、それを申し上げたいと思います。でこれを取っても原子力を増強したかったら、それはそれなりの政策を取ればいいわけで、最初から数値を持ってくるというのは変だと思います。それでまず、25ページですけれども、後で正確な文章は後でまた提示いたしますが、選択肢1はエネルギーミックスは社会的コストを事業者が負担する仕組みの下でっていうのを、事業者が負担する政策の下で市場において需要家が判断すべきものであり、政策自体の選択肢を示すことなく政府が特定の電源割合を提示すべきではない。要するに、まず政策自体を示すと、例えば、炭素税をいくらだというようなことを選択肢として選ぶならいいけども、それをせずにいきなりやるべきではない。さらに電源割合を示すのならば、それをもたらす炭素税率などの政策変数の水準を示すべきだというわけですね。これはこの間モデルを提示された方に対して、やれ 20% か 35% だとか、いきなりそういうことを予測するというのは魔法のようだと、それどういう政策変数を政策を選んでそういうものを達成されたんですかって言ったら、バンさんがおっしゃいましたよね、2つの変数を選びましたと。1つは炭素税です。もう1つは、原発の保険です、保険料率。この2つをいろいろ組み合わせて 35% か 20% が出てくるようにいろいろしました。で私そこの発言でよく分かりましたと申し上げました。その要するに、ああいう結果を導き出している政策変数を表に提示すべきだというのが、まずこの、25ページで申し上げたいことです。それから次はですね、28ページに、この4の課題というところで、この選択肢1について基本的な考え方とか実現手段とか、とてもうまくまとめてくださって本当に感謝いたします。で課題のところでちょっと難しい問題があって、課題はですね、社会的コストの、定量化の難しさっていうんですよ。で私はですね、これについてはこうだと思っています。その基本的には、だから保険料の選択が難しいというわけですから、自己処理コストに、保険市場が成立しない場合、には国が用意する保険に社会的費用を反映させた保険料を政策的に選択する必要があると。でここをその政策的に選択する必要があるのに、なかなかできてないから難しいんであって、その社会的コストの定量化の難しさということになったら、まさに政策で逃れている逃げているところが出てこないと思います。そういうことが必要だと思います。それからですね、これは本当にくどいですけど、この選択肢1の、私の言い方がくどいんですが、選択肢1の上に書いてある表題で、需要家の選択により最適な電源構成を実現というところ、社会的に最適なというふうに言っていただければと思います。需要家はやはり自分にとって最適な選択をし得ますから、社会的にということを言っていただきたいと思います。それから3番目に、この間、お配りしました保険料のことについて資料6で訂正版を出しました。中身は数字はこの間申し上げましたように、タイプのものを読んで結構私の読みこなしがダメだったんで、今回はきちんとその保険料を計算した日経センターに確認を取りまして、この数字でいいということですので、数字に誤りないと思います。それでただしですね、前回と大幅に変えたことがありまして、それはこの間申し上げましたように、交付金はさっき松村さんもおっしゃったように明らかにコストだと思います。これはダムの買収資金と全く違うと思います。でしかし他の分析で入れてないんだから、こっちの保険料でもやっぱり外した方がいいだろうというんで、これは外した数字を入れています。しかしご覧になっていただければ分かるように、
その自己発生確率が1500年に1度ということでやっても6円ですから、まあ、とにかく新規の原発を作るというのは非常に難しいし、実際に、もう作られたものを運用する場合でもこれがペースする場合というのはかなり限られた、例えば夏だけとか非常に危機の時とかいうことになりうると思います。で私はこの、伴さんが言ってらっしゃる、伴先生が言ってらっしゃるようにその実際問題としてそういうものをインプレッシュにはちゃんと率をちゃんと出すことができるんだよとおっしゃるんだからそういうものを出していただいてもいいけどもこういう社会的に認められた組織から出ている数字に基づいていずれはモデルを回していただきたいと思います。当座はですね中期のところで料金のところで実は保険料を計算するとこういうことになるという、その推定があるということを記していただきたいと思います。保険料は非常に大きなトピックだったし計算している方自体もそれを中心的に据えていらっしゃるわけですからその注意点はどうしても必要だと思います。以上でございます。はい、ありがとうございました。田中委員。はい、ありがとうございます。3つないし4点ございます。まずは事務局が指名された新しい選択肢の方その意思に基づいて意思を持ってというようなことで2、3、4のですね分け方はその、考え方としてはいいものではないかなと思います。2についてはですね、その意思を持って原発をできるか早く2020、2050年とですね、ここにその数字の幅を入れて書いてます。ということで、そのアリンから2030年で15でですね、その後2040何年も出るようになるんだから2030何年で15と書いたらどうかという意見があるんです。ここにありますようにですね、一気により変動する可能性あり、また2020、2050年頃までにと書いてますからですね、このままでいいのかなと思います。また私の提案したのは25% という話だったんですが、この選択肢のですね、新しい3というのもですね、一つの重要な選択肢かなと思います。ここで言ってるのは、40年廃炉で新増設の困難状況が続くというふうな状況下で考えると 15% になるんだ2030年でですがその間にですね、再生可能エネルギーの大幅な拡大とか原発の安全強化とかまた世界情勢の変化とあるでしょうかそれを踏まえて、2030年以降考えるというのはですね結構立派な選択肢じゃないかなと思います。次に選択肢の5でございます。提案した山地先生本日も欠席なんですが私はですね前回申し上げましたが、これ選択肢として残すべきかと考えます。その理由は前回言った通りでございますし、この32ページにもですね、基本的考え方の中にも記載されている通りでございますが、特にエネルギーセキュリティ確保というですね、重要な観点から、これは重要かと思います。もちろん2010年度より拡大していることは事実でありますしですね、また上のような特徴もあるところまた自由な議論をすることがこの委員会でもですね認められていると思ってますので選択として残すことがいいと思います。まあ、そういうふうな幅広い選択肢を国民及びエネルギー環境会議にですね示すことは意義があるのかなと思います。であと次4と5選択肢4と5 の実現手段というところでリプレース、新増設、稼働率の向上出力の増強等を書いてますがですねその中に、じゃあそれに加えてその安全が確認される原発の40年以上の運転知能もですね必要かなとも思います。いくつかについてはですね必要かなと思います。最後は小さな質問なんですが今八田先生の方から、その事故処理費用というのがあって60兆円の話があったんですけどもですね、前の資料の時にはちょっと20何兆円だと思いますがちょっとこの60兆円のですね、根拠あるいはその考え方何かについてですね、また何かの時に教えていただければと思います。以上です。はい、ありがとうございました。次は高橋ですね。はい、ありがとうございます。前回私はこの議論トップバッターでした。で今日は
ほとんど、上田先生がまだ残ってますか、最後の方ですので、大体これまで言った方と重なるんですが、まあ、こういうことは多数派どうのこうのっていう問題もあると思いますので、我慢してお聞きいただければと思います。まず1点が、2030年以降の話、選択肢3に関わる話、これも私の意見は、まあ、あまり変わってないので申し訳ないんですけれども、まあ、吉川さんとか、佐紀田さんも先ほどおっしゃったので、申し訳ないんですけれども、やはり私は選択肢3、現行の3ですよね、30年以降は分からないので、改めて考えましょうという案を選択肢に残すには反対です。まあ、これまでもいろんな方から意見が出た通りです。もう見直しを図るというのはもう法律で、もう規定されていることなわけですから、そういうご心配をなされなくても、当然やることだと。でもちろん、さらにそれでもやるということを明記するのが大事なんだという松村意見もありましたけれども、まあ、その趣旨は分かりますけれども、やはりなるべく分かりやすく国民に選択肢を示すということを考えれば、やはり、まあ、先送りと取られかねないようなものはですね、選択肢としては適切ではないというふうに私は思うわけです。先ほど豊田委員からもですね、20年間で何度も変更があるじゃないかというようなご指摘もありました。一方でですね、例えばドイツも2000年にまずこうだと決めてですね、それが、まあ、政権交代によりちょっと変わりかけたと、だけれども、まあ、首相の判断によりまた変わったというような変遷を経てきているわけであって、当然政策変更を前提としつつ、だからといってその都度決断をしないということはこれはないわけでありまして、やはりいついつまでにこうするんだということを、特に原発についてはですよ、特に原発については明確にした上で、それぞれ政策をやっていって、まあ、変更なりですね、修正をしていっているというのが各国の事例だと思いますので、我が国の選択肢としてですよ、あらかじめもう選択肢の段階で、それ以降のことは分かりませんということは書くべきじゃないだろうと。で、まあ、あえて言えばですよ、それは政治家が、まあ、エネ関会議なり、閣議なりでですね、最終決定をする段階で政治家が先送りを選ぶと。それはまあ、それはもう決定者の判断ですので、それはそれでいいと思います。ただ我々、この委員会として、有識者が選択肢を作ってくれというふうに、まあ、経産大臣から言われて、我々はここまで議論をしてきたわけですので、30年以降は不確実性が高いので意見できませんというのはおかしいんではないかと。そんなこと言うのであれば、選択肢の2にしろ4にしろですね、30年以降もゼロだとか維持するだとか言っているわけですので、矛盾が生じているわけですよね。ですので、そこはやはり明確にすると、そういう意味においては選択肢3っていうのは私は賛成できないと。でむしろ元々の趣旨通りですね、30年時点は、まあ、15% かもしれませんけれども、その後自然減で2050年ぐらいにはゼロにしますというふうな選択肢にすべきだろうということです。これが1点目です。で2点目が5ですね。これも申し訳ありません、私意見は変わっていませんが、まあ、残すべきではないという意見なんですけども、いくつか出てきている意見は、その比較対象として意味があるから残すべきだというご意見がですね、いくつか出てきていますけれども、これもちょっと若干私は首をひねるところがありまして、もともとその経済モデル自体が、まあ、現状の経済を伸ばしていったらどうなるんでしょうかと、それと各選択肢を比較したらどうなるんでしょうかという話をしているわけですので、もともとその現状の、まあ、経済との比較をしているというのが、まあ、経済モデルの考え方だと思っています。ですので、この選択肢5のようなですね、まあ、現行の要するに計画ですね、全く実現もしていない、かつ、これはちょっとあまりにも、まあ、おかしいから作り直してくださいと、あれに、まあ、諮問が下っているわけですので、そういう、まあ、架空の選択肢5と比較するっていうのはあまり意味がないんではないかと。あるいは5をなくしてもですね、例えば4と2を比較するということは当然できるわけですので、まあ、選択肢を、比較対象を残すためにという、まあ、議論はちょっと、まあ、ややちょっと弱いのかなというふうに思うわけです。で3点目がですね、経済モデルの、まあ、使い方について先ほどから枝広さんなり何点かですねご批判がありました。私もやはりもこのモデルのですね一定の価値は認めるもののですね、ちょっと現状の書き方っていうのはかなり偏った部分があるのではないかと思いました。まあ、まさに前回ですね、製造業の価格移転がですね、この電気料金ならもっと進むはずじゃないかというご指摘があって、ちょっと議論になりました。価格弾力性がそれは高いってことですよ
ねと。全くおっしゃる通りだと思います。核弾力性が高いということは、もっと電力の需要が減るわけですから、まさに、もう、委員長が、ケツを取りましたから、もしかしたら怒られるかもしれませんけども、やはりその節電が、すべての選択肢が同じだとかですね、自家発、個人がすべて同じだとか、やっぱり無理がある想定だと思うんですよね。こんだけ本当に電気料金が動くのであれば、節電ももっとみんなするだろうし、自家発、個人も増えるだろうと。で、そういう電力システムに変えますという議論をですね、まさに別の委員会の方でしているわけですので、もう今から経済モデルやりますとは言いませんけれども、やはり、いろんな過程を置いてるんだけれども、その中には、ちょっと現実と離れたものがあるというところは、ちゃんと明記をしていただきたいと思います。最後です。これもいつもと繰り返したんですが、システム選択という話がですね、やはりこの選択肢のこの29ページ、30ページのあたりを見ていると、残念ながら出てこないわけです。で、今、この1、2、3、4、仮に5までを並べてみますとですね、原発の有無っていうことで、2から5っていうのは分類されているわけなんですが、例えばシステム選択という観点からすると、1と2というのはかなり近いと私は考えています。分散型電源をもっと入れていきましょう、市場ベースで、やっていきましょうというのが1と2だと思いますの で、3は、中間的ですけども、4とか5になってきますと、要は原発をこれだけの数割合を残すということですので、むしろこれ電力改革なんてできないんじゃないかと思うんですね。ところが31ページ32ページを見るとですね、実現手段として電力システム改革というのが書いてあるんですね。電力システム改革をやって市場競争に委ねれば委ねるほど原発というのは入りにくいというふうに考えられますので、やっぱりちょっとここら辺は誤解があるのではないかと。やっぱりシステム選択っていうことを考えた場合には、そういう市場ベースに委ねるシステムと、そうではないと、国家政府なりですね、電力会社が大きな役割を果たすシステムっていうのはかなり原理的に違うわけですので、やはり4とか5っていうのはですね、むしろそういう国の役割が大きいんだとかですね、むしろは市場原理になじまない部分が多いんだというようなことが分かるようなですね、書き方をしてほしいんですね。電力システム改革を推進するというのが全部に入ってるってことには非常に違和感を覚えます。そのような点が分かるような表記をしていただければと思います。以上です。はい、ありがとうございました。全員ですが、最後に上田委員、よろしくお願いします。豊田委員、2回目ですね。一番最後にその。はい、ありがとうございます。今、高橋委員がおっしゃった最後の点と関係しますけれども、私はずっと選択肢というのは電力エネルギーシステム改革の方向性こそ選択肢であるというふうにずっと申し上げてきて、エネルギーミックスはその結果として出てくる性格を持っているということですね。選択肢の1はある意味でそれにが徹底しているといえば徹底しているかなというふうに思いますけれども、しかしそのことはもう、申し上げた上でですね、やはりエネルギーミックスという話と電力エネルギーシステムの改革という話とはやっぱり関わりがあることは確かなの で、多くの人が思っていることはミックスの数値がどうなるかということ、ひょっとしたらそういうこともあるかもしれませんけれども、やはりどういう電力供給になるんだろうかとか、電力会社はどんなふうに変わってるんだろうかとか、そういうことを思うんじゃないでしょうか。そのイメージが全くないということではですね、国民的選択ということが非常に難しいというふうにも言っていいと思いますので、私も高橋委員が指摘された点は大変気になったんですが、電力システム改革の推進が同じようにパパッと一行書いてあるだけで、これ全然どういうイメージなのかは全く不明なままなっていると。ですから仮にそのミックス的な数値の話が選択肢の主要部分を占めているという場合であったとしても、そのどういう電力エネルギーシステムになるのかというようなことについて、可能な限り選択するのに際して必要だと思われる情報は入れとくというふうに本来するべきではないかというふうに思います。それはちょっと前回でしたか、電力システム改革の議論がまだ中間取りまとめはいってないというふうにおっしゃられたのはちょっと残念だったんですけれども、本来ならそこでかなり選択肢的な要素が示されるということとつながっているというふうには本来思ったと、そういうことでございます。それから2つ目の点は選択肢5にちょっと関わることですけれども、私はやはり何回も申し上げたように、脱原子力依存、原子力依存を低減させていくというのが共通の出発点だから、共通の出発点は変えない方がいいと
というふうに思います。ですからその共通の出発点の中で早く行こうとか維持を重視しようとかいろいろその出てくるのは分かるんですけれども、そういう意味で言うとちょっと選択肢5は無理があるんじゃないかというふうに私個人としては思っております。やはりせっかく共通の出発点と考えたものは大事にした方がいいんじゃないかと、そういうふうに考えている次第です。以上です。はい、ありがとうございます。豊田議員よろしく。すいません、2回目の機会をいただきましてありがとうございます。一つマクロとミクロということなんですけども、Eラインが私が省エネは、決して、簡単ではないですよと、2010年から 40% 下げていくと向こう20年でですね、簡単ではないですよというときにマクロの話とミクロの話を両方申し上げているんで、マクロは全体の大つかみの数字です、過去のトレンドを信用なさらないというのであればそれでよろしいんですけれども、一つの指標ではあるということですね。でもう一つ、ただミクロでも申し上げたということは、ぜひご理解いただきたいと思うんです。ミクロで申し上げたことは、飯田委員の資料を見せていただくと、産業にしても家庭にしても、業務にしてもですね、最高の省エネ水準の建築物や機器等を導入すること、すべて導入することを前提にされているように書いておられるので、そこに無理があるのではないかということを申し上げたんです。最高の水準の建築物、家庭にしてもですね、家を購入するのにお金がかかるわけで、私どもの計算では一定の導入比率を使って計算をしているわけです。で、このミクロの積み上げと、マクロの、感覚、この両方で議論を進めるべきだということを私は申し上げて、そういう観点から、無理があるのではないかということを申し上げたんです。で、一点ですね、その関連で私も思い出したんですけども、前回の時に私がドイツの、ここ最近2割から3割ぐらい電気料金が上がっているその理由として、相当程度が、むしろ再エネ導入の、結果であるということを申し上げたときに、その飯田委員からは、買取法案ですかね、フィットに関して 5% で、40% 程度が、環境税絡みで、ということをおっしゃっておられましたけれども、私その後ドイツの数字を見ましたけれども、過去3年間で 20% ぐらいは家庭料金が上がっているんですが、7割はむしろ再エネ関連だという数字が、連邦政府の数字出ております。これは私と飯田委員がですね、お互い違う数字を申し上げててもしょうがないんで、できればそういうファクトについては事務局で、資料を用意していただければありがたいと思いますが、もう最後の段階でお忙しいでしょうから、後回しになっても構いません。ただいくつかファクトについて理解が違うというのはおかしいんじゃないかというふうに思います。で、再エネのマクロという観点から見るとですね、 35% の再エネを導入するにはマクロ的には毎年640万キロワットの投資がいるんですけれども、これは70年代の電力設備投資を行った当時と匹敵するもので、ここ最近ではせいぜい140万キロワットしかなされてないんですね。こういうマクロの数字をご信用ならないんであれば別ですけれども、やはりこのミクロの話とマクロの話は両方見ていただきたいというのが一点です。もう一つ、八田委員のこの選択肢1で数字を弾いてみ見るべきだというお話について、この選択肢1というのは非常に興味深いと私も思ってはいるんですけども、ただこの数字を弾くときに、例えば安全保障みたいなものをどうやって数字に入れ込むのかというのは私にはよく分かりません。まさに今日ですね、イラン絡みで P5
交渉しておりますが、その結果によって何が起きるかわからないような、そういう不安定な部分というのをモデルの中にどうやって入れるのかなというのが気になりますのと、この日経センターのこの数字自身は ある一つの機関が用意された数字でして、この数字を使ってよろしいのかなと、むしろコスト小委員会にでもご議論があったんでしょうから、松村委員や柏木議員が出ておられたと思いますけれども、そういう方々のお考えも伺いたいと思います。以上です。はい、それでは飯田委員よろしく。一つは先ほど言い忘れたというか、提案しようと思ったのですが、先ほどのこの事務局が用意していただいた選択肢云々の中で課題のところが、割とやっつけてちょこっと書いてあるだけなんですけども、この間別紙でそれぞれの選択肢に関していろいろ議論のやり取りがあった部分を、全部載せると大変なんですけども、課題と思っている人と、それをカウンターアーギュメントがあったので、少しそこのエッセンスからポイントを拾っていって、で結局これ最後は政治家がご覧になるので、その違いがきちんと分かるようになった方がいいのかなと思って、そこら辺ちょっと工夫をしていただければというふうに思っています。それから先ほどの、これ、高橋さんがちょっとおっしゃったんですけど、松村委員がおっしゃった選択肢、不確実性の不確実だから残した方がいいんじゃないかっていうその話は、いわゆるコンティンジェンシーの不確実性というよりむしろ政権が変わったり、その政治状況がいろいろ変わることによって結果論として不確実だったということであって、やはり政治的な意思として明確に示すということと、それからやはり国民目線で言ってこういう曖昧なものが残るよりはやはりシンプルなものにしていった方がいいだろうということで、やはりこの選択肢、今で言うと、参加これが残るということは私は不適切ではないというふうに。それから八田委員がおっしゃったその数字を出さないことが国際標準というのはちょっと違ってるんじゃないかと、つまりその電源構成を全部示すというのはこれは確かに旧ソ連型の異常な状況ですけども、まず原子力をどうするのかというのはその単純に市場メカニズムに決まる話ではないので、これはそれぞれ、そのスウェーデンのかつての国民投票もそうですし、今回のドイツあるいはイタリアもそうですが、やっぱり原子力は政治的な意思で決めるというむしろデモクラシー側の議論が優先で、イギリスとかアメリカみたいに結果として原子力推進だけども市場が増やさないっていうことはあるんですけども、それは結果論であって、やはり政治の意思としてどうするのかということはむしろその方が国際標準、それから再生可能エネルギーも目標値を、皆さんに最初お配りしましたが、再生可能エネルギーの目標値を持ってない国の方が少ないぐらいで、圧倒的な国際標準は再生可能エネルギーの目標値を持つということなので、この2つは市場原理主義とは違って持つべきだと思います。その他の政策等々に関しては八田委員の意見にはほとんど私賛成なんですが、そのあたりのやはり政策として決めるべき要素と市場に委ねる要素というのをバランスはやはり取るべきだろうというふうに思っております。その他豊田委員がおっしゃった話はいろいろまた事実関係を明らかにしながら議論を重ねていきたいと思います。以上です。よろしいんですか、再生可能エネルギーについては、省エネについては何かお答えいただくことあるんじゃないですか、豊田委員からわざわざ直接。そうですか、任せるということですか。はい、それでは枝広委員よろしく。で議論は枝広委員とそれから佐紀田委員、それから八田委員と、ここでちょっと終わらせていただきます。はい、ありがとうございます。集結に向けてできるだけ仕上げに近づけていくためにいくつか今最初の方に発言させていただいたので、その後のご意見踏まえてですね、最初にの点で、エネルギーミックスの選択肢の原案の40ページで、
視力の比率が低い方が実質 GDP の下落率が大きい傾向となったという表現を変えてほしいという件に関してですね、松村委員の方からいくつかお話、ご指摘がありました。ライトがもしかしたら正しいかもしれないという話でしたが、ただこういった形でそのグラフを載せて、その結果としてその取りまとめをするとしたら、今の言い方だと言い過ぎ、もしくは誘導的に受け取られると思います。どれが正しいかわからない、いろいろ前提が違うという話だったので、それを全部明記してもなかなか一般の人には分かりにくいと思うので、私の表現がもし適切でなかったら事務局に考えていただきたいですが、今のままの表現だと誘導的に取られると思います。で、 GDP の 1% が大きいか小さいか、それは小さいですと私がそれを押し付けようとしているわけではなくて、それはその結果的にその何と比べてということだと思います。ただ GDP の 1% よこせと言われたら私だって嫌ですと言いますが、だけど何と引き換えにということで、原発の心配なく暮らせることと引き換えにということを考えたら、じゃあ 1% 大きいか小さいか、もうそれは国民の一人一人の判断ですので、その大きいとか小さいとか出さないで淡々とデータを出すべきというのはその通りだと思います。で、全体像を出すべきということで、その2030年の、GDP に対してこれぐらい減るという、それをですね、減るところだけのパーセントの違いを浮き彫りにするのではなくて、どちらにしても成長はするんだと、どの選択肢も成長するんだと、でその姿からどれぐらい減るかという形で出さないとなかなか一般の人には伝わりにくいと思います。それから細かい話ですが、トヨタ委員がバランスの取れたという言葉のままでいいんじゃないかとおっしゃっていた点ですが、翻訳をずっとしてきた立場として言葉のニュアンスの受け取り方は人によってかなり違うと思っています。で、バランスの取れたというと、それは良いものだとか、好ましいという価値判断が入っていると受け取る人も少なからずいると思うので、できるだけ誤解のない表現にした方がいいと思います。で、多様なというよりも、そのもう少しバランスということをお出しになりたいということなので、例えばですね、多様な電源オプションをできるだけ当分に近い形にしたエネルギー構成、長いですが、例えばですね、表現はいかようにでも考えられるので、価値判断をできるだけ除いた形で出す必要が国民の信頼という点で大事だと思っています。それから、選択肢の3の先送りの云々ですが、これをですね、やっぱり取りたくないという一つの考えの背景としては、国民のその不信感があると思うんですね。最終的な着地点を決めないで、縛らないで置いておくとズルズルになっちゃうんじゃないかと、結局先送り先送りでなってしまうんではないかという不信感は確かにあります。ですから、もし選択肢の3を残すのであれば、その不信感を払拭するためのプロセスであるとか、メカニズムであるとか、ロードマップであるとか、じゃあどういうタイミングでどういうふうにその判断するのかということを含めてですね、そのあたりになったら考えましょうではあまりにも先送りという悪い意味での先送りになってしまうと思っています。それから、省エネに関してですが、トヨタ委員から技術があっても導入するかどうかという話がありました。で、これは41ページにも書いてあります、前回榊原委員のご発言だと思いますが、電力の価格が上昇すると、企業にとっては死活問題だと、で他の委員も指摘されていたように、これは電力の、価格弾力性が高いということだと思います。今10%何電力料金上げるということでも、企業は大変だというふうに言って、いろいろな措置を取ろうとしているわけなので、そういった意味で言うと、価格が変わればそのあたりは動いていくと思いますし、逆にそのライトの想定は価格弾力性が非常に低い想定だと思います。それが果たして実態に合っているのかどうかということも検証すべきではないかと思います。で、省エネ節電に関して言うと、 10% 以上やろうと思ったら今以上の政策を作るはずです。例えば、前回も言いましたが、住宅の省エネ基準を厳しくするとか、それを鬼畜にもちゃんと使っていくとか、例えば鬼畜の改修に省エネ基準を義務化、ヨーロッパのいくつかの国がやっているように義務化したらどれぐらい減らせるのか、そういったことをやっぱり積み重ねていけば、一律10しかできませんという選択肢にはならないと思っています。それから、これは、先ほど宇都宮委員がおっしゃった、選択肢の4を
選んでらっしゃるのが分散多様化が安定リスクマネジメントだという話でした。で、基本的な考え方は私も同じです。で、それは基本的な考え方が違うから違う選択肢を選んでるんではないということをお伝えしたいと思うんですが、分散多様化は大事だと思いますが、もしその中の一つが全てを吹き飛ばすような非常に大きなリスクを持っていたとしたら、それはその分散多様化のプラスよりもマイナスの方が大きくなると思います。ですから原発事故の可能性とか核廃棄物の処理について、それをそのリスクと影響の大きさをどれぐらいで見積もっているかという違いで、選択肢の違いということで、分散多様化を否定しているわけではない、それは大事だと私も思っています。で、最後にこれ事務局へ質問ですが、前から分からなかったんですが、選択肢5のところに P って書いてある、この P っていうのは何なんでしょうか。選択ペンディングの P なんでしょうか。選択肢として出すということは、これはどうぞ選んでくださいということになります。なのでもうこの委員会の中では、自分は押してませんが 35% 置いておくべきですという意見はすごく聞かれて、山西先生も2つ出されているし、別のところでは35ではない方をしているというコメントも聞いたことがあります。誰も押してないものを選択肢として残すのはいかがなものかと、比較のために必要だということであれば、比較のための参照ケースという形で選択肢という言葉をつけて出すのはどうかと思います。以上です。はい、P はどうしようかなという P でございます皆さんの議論を聞いてから最終的に決めようとこう思っておったわけ、それはニュアンスはお分かりだと思いますけどね。はい、佐喜多委員どうぞ。ありがとうございます。私も今日は早めに発言をさせていただきましたので、一言だけその後の議論を伺いながら申し上げたいなというふうに思いました。で、私は特に選択肢3についてお話をしたんですけれども、それに関してかなりやはり不確実な選択肢の印象があるというお話がありました。で、それに関して私自身もですね、もしそういう不確実な印象が強いのであれば、やっぱりもう少し文言をきちんとしなければいけないと思いますが、基本的にはですね、原子力を意思を持ってゼロにするか、意思を持って継続をするか、その中間でですね、不確実なのではなくて、意思を持ってまず社会変革をしっかりやってですね、そしてもう一回きちんとみんなで考えるという、かなり私自身はですね、意思を持ちながら発言しているんですけれども、そこがですね、もう少し伝わるように私なりにも考えたいと思いますので、事務局さんもぜひ考えていただければと思います。それでなおですね、これは全員の委員がそれぞれご自分の意見をどんどん自由に発言する場なのでいいんですけど、この選択肢3は私の自分もこれだと思って発言をしておりますので、この意見は吉川委員もそうだと思いますが、ぜひきちんと位置づけていただければありがたいというふうに思います。よろしくお願いします。はい、わかりました。じゃあ最後になりますが、八田委員どうぞ。コメントに対するお答えをしたいと思います。まず豊田委員が骨董検証委員会のその数字を使うべきなんだとおっしゃって、私ももうその通りだと思います。それはまずやるべきだと思います。しかしこの保健所をどうするかというようなことは政策の問題なんですよね。まさに今は全くプレミアムなしの数字を向こう出しているわけですし、それからその除染したものを捨てる費用も全く計算してないというものを出しているわけです。だから向こうのは一つの基準として当然やるべきだけども、こちらで政策として少なくともこういうものを選んでやりましょうということをその分析すべきだと思います。少なくとも議論すべきだったんですね。ところがそういうことの時間に対する議論って一切しませんでしたから、それとりあえずそういうことに関して世の中で割とちゃんとした組織で出している数字があるんだから、参照ケースとしてと、別にそれが選択肢でも何でもない、参照ケースとしてそれを計算したらどうでしょうというのが私の提案です。それからもう一つは先ほど、もう一つコメントを受けまして、これはその、国際標準かどうかという井出さん のことですが、普通ですね、外部不経済、公害があった場合にそれに対して、人に対する迷惑料に対して税金を取ると、そしてなるべく抑制すると、ただしゼロにするわけじゃなくて、それを、そういう迷惑料を取るというのが、標準的な考え方だろうと思います。それからエネルギーについては
飯田さんおっしゃったように、その自由な経済でやってるのに各、うん、その、その電源ごとにですね、国が計画するってことは基本的にはないと思います。ただしこの例えばその温暖化ガス の, その社会的な費用というのは、これはもう本当に評価についていろんなブレがありますから、逆に言うと非常に政治的になりやすいものです。でしたがってそれをそのある意味で分かりやすくするために、数量を決めて排出量を決めてしまって、それを排出量取引でもって価格を決めるとか、オーストラリアがやってるみたいに低いその炭素税をやって、だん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 上げていって、目標値になったらそこで税を止めましょうと、そういうような簡易の方法をやることがある。これは確かにその目的がその明確でないときはそういうことをやってもいい。しかし裏にですね、やはりそこにその陰に隠れた価格を明示するということはどうしても必要なことだろうと私は思っています。はい、ありがとうございました。議論はここで終わりにいたしますけれども、まあ、率直に言って当初の二項対立の比べて議論としては相当程度論点の対立はありますけれども、縮まってきたのではないだろうかと思っております。それから特に最後のになりますと、やっぱり同じことの繰り返しが目立つようになったということも、これも議論として最終段階に近づいてきたことの一つの証左ではないだろうかと思います。特徴的なことは他の案オプションに対するこれは反対だと、こういう意見は、まあ、その通りでしょうね。自分の意見が違うんですから。だけども他の意見も他の意見としてこれは一つ立派なものとしてあるわけですから、最終的にこの委員会としてどれを選ぶのかっていうことは、それはそれぞれに尊重しながら、オプションをやはり、決めていきたい、私自身はそう思っております。基本的に、まあ、5つ出ておりますけれども、これを5つするかどうか別にしまして、各々のそのオプションというか選択肢、これについて大きな反対はなかったと、私自身は理解いたしております。どうぞ委員長応募とやれればどうぞおっしゃっていただければいいんですけれども、私自身はそのように思っています。ですからただいくつか残っておるんですが、一つはそのモデルのやはり解釈どうしたらいいのかということは随分ちょっと意見が違うと思いますね。したがってこれは前回松村委員が提示されましたように、何がモデルごとに違っているのか、どれはコスト検証委員会のコストを使用しているのか、どれは使用していないのか、その結果エネルギーコストのアップに違いが出てくれば、それは当然経済成長率にも影響が出てくるわけですね。ですからそういうことも含めたまとめをこれは正確にやらせていただきたい。できればおのおののモデラーに確認してですね、ここでまとめたものを確認した上でこの場に提出するとということもしたいと思っております。したがって来週28日はすぐなんですよね。28日、ご足労ですけど、一つのまとめとして、その時にもう一度お集まりいただいて、この方向でいいかどうか確認させていただきたいと思います。最後になりますけど枝野大臣からよろしく。まず最初に阿南さんからそれから飯田さんからのお尋ねのことについて申し上げますと、その毎日新聞に報道されていた件については、私の方で一つだけ確認をいたしました。何を確認したかというと、N 町の職員が参加をしていたということがありましたので、参加をしていたかどうかということと、それからそれに参加をしたのは、そういった場を資源エネルギー庁なり資源エネルギー庁の職員の側から求めたのか、それとも、これは原子力委員会の事務局なり原子力委員会の委員長代理でしょうかから求められたので、求めに応じて出ていったのかということを確認しました。でこれは求めに応じて出ていったものであるということを確認をいたしました。そこから先はこれは独立委員会である原子力委員会の運営の問題だというふうに思っていますので、これは他省庁ならまだものを言いますが、
独立委員会の運営についてでありますので、私の立場からそれ以上のことは申し上げるべきではないというふうに思っております。それからこの委員会の運営について、似たようなことがあったりしないだろうなということについては少なくとも私自身がそういったことがあるような予兆というかですね、可能性というようなことを現時点で全く感じてはおりません。当然この事務局で、委員長の指揮の下で叩き台などを作るということは事務この会の事務局としてはやっておりますし、それについて私に報告は事前にございますけれども、他省庁とかですね、委員以外の関係者の皆さんとお話をするというようなことについて、行われているというようなことについての、可能性を疑わせるようなことについても私自身認識をしておりませんし、ここのところは大丈夫だろうというふうに思っております。その上で本当にそれぞれの皆さんのご議論を聞いておりますと、その聞いている瞬間は全てにうなずきながら聞いているということで、それは全てにうなずくということは矛盾をすることなんであることも十分自覚をしながらうなずきながら聞かせていただきました。本当に大変なご苦労をいただいてここまで来ていますので、できるだけ分かりやすい形で、最終的には政府として、つまりエネルギー環境会議として国民に選択肢を示すことになりますが、エネルギー環境会議できちっとした議論ができる、ための中間提起といいますか、そこに向けて本当にいい議論をしていただいているなということに感謝を申し上げて、終わりに締めの挨拶とさせていただきます。本当にどうもありがとうございます。ではこれで終わらせていただきます。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。